はい、先日アナウンスした通り、今回は特別ゲストとして、東京大学の教授の内田さんに来ていただいています。ツイッターとかで告知をしていたんですけど、リスクに関する研究をされている方で、かつ、ビットコインだったり、ディファイだったり、そういうものにも関心が高いということで、先日ちょっと共通の知人から紹介していただいて話させていただいて、反省感を実はちょっと見たことがあるみたいなことを言っていただいて、今回こういう感じでこの機会にゲストとして参加していただけることになりました。内田さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。いや、ちょっと恐縮です。わざわざゲストとして東大の教授に まさかこの番組に来ていただけるとはという感じだったんですけど。もうめちゃめちゃ嬉しいです。呼んでいただくために、一生懸命、前回、私を自分で売り込む、久しぶりに自分で自分を売り込みました。で、今日はですね、2週間前に女子高生だった男の方と話せるというのが、私にとってすごく刺激的でですね、私が教えてもらうという感覚で、座っておりますので、今日これからいろんな、どんな話題になるか、自分でもよくわからないんですけども、とても楽しみにしております。はい、ありがとうございます。あとは生ハゲにもなので、生ハゲはディファイ関連のことをプロジェクトいろいろ関わったりしているようなので、自分よりディファイとかそこら辺に関していい質問ができると思うので、彼にも来てもらっています。はい。なので、生ハゲちょっと緊張している元東大生として、やっぱ教授が来るとね、自分ちょっと今緊張感がやっぱちょっとあるんわ かりますね。なんかで、わこう、かる？特に今、背景がすごく個人的に自分の学部の時の指導教官の部屋の背景にすごく似ていて、なんか 若干思い出すところもありますね。大学時代の苦しかった思い出が蘇ってくるみたいな、緊張感みたいな。学部4年時とかすごい楽しかったんで、全然苦しい思い出はないんですけども。そしたら内田さん、ちょっと冒頭長くなっちゃったんですけど、自己紹介というか、今どんなことをされていて、どういう経緯で、クリック関係のことに興味を持ったかとか教えていただいていいでしょうか。はい、まず名前は内田佳彦と申します。現在、東京大学総合文化研究科、いわゆる教養学部の、に、働いていまして、特任教授として、リスクマネジメントおよび金融論および、環境に関する金融などなどを、担当しています。ただ、担当としては広いんですけど、私自身が、研究テーマと選んでるのは、リスクマネージメントという分野になっていて、現在のリスクマネージメントにおける私の最大の、興味というのは、やはり ROE とか、PL、プロフィットアンドロスで表現できない情報を、金融取引にどうやって反映させるかという部分が、リスクマネジメントの観点から、議論できないかということで、チャレンジングなテーマではあるんですけども、いろんな文献を、読み漁りつつ、いろんな研究者と、討議しているというのが、現状です。で、クリプトに関してはですね、先ほど、東さんから共通の知人というような方が出てましたけども、いろんな方に、2年ぐらい前から、クリプトって何だいっていうのを聞いて回っていたところがございまして、自分としてはですね、本当はビットコインって何だろうっていうのが最大の興味なんですけども、やはりこの2年間は、DeFi のようなものが出てきて、私はやはりスマートコントラクトに期待しているものが、先ほどの文脈、PL と ROE からは表現できない金融情報を扱う手段としてのスマートコントラクトというふうに期待をしておりますので、今日呼んでいただいて、なまはげさんからいろいろご指南賜るというのを楽しみにしているので、教授と持ち上げられる前に、教授もこの程度だと地図っていただいた上でですね、私が持ち帰るものを作っていただくというのを期待しております。よろしくお願いします。
あと、すみません、あと私の経歴の中で今、これ専門なんですけども、専門申し上げましたけども、実は東大に来る前、日本銀行で25年間ぐらい勤めた後ですね、金融庁で3年間ぐらい勤めて、その後東大になっています。で、そういった意味では、日本銀行と金融庁の OB という側面があるので、実はリスクマネジメントと言いつつですね、ROE だ、PL だと言いつつ、私はどちらかというと、規制当局の立場から見ているので、本当の意味での PL っていうのはプロの方々と比べると全然よく分かってないというのが、本音でございますので、そのあたりは割り引いて聞いていただければと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。これはもしかしたら過去一番こうすごい経歴の人かもしれないですね。日銀金融庁と我々の反省会の中でもしょっちゅう出てくるワードではありますし、結構たまにディスったりすることもあるので、ディスるというよりは、まあ、ディスってはないんですけど、まあ、批判というか、そのこういうことやってるとか、ちょっとこれはよくわからないとかっていう話もあるんですけど、結構どういう視点で例えば規制の話だったりとか、どういう考え方を持ってるのかみたいな話も今回ちょっと一部お聞きすることができたら、我々も参考になるんじゃないのかなと思うので、ぜひよろしくお願いします。よろしくお願いします。日銀といえば過去に岩村先生とかもゲストに来ていただいて、まあ、彼が出た回はやっぱりかなり人気で、前回もう結構前ですけど、まあ、2、3年くらい前に来ていただいた時にかなり面白い話を岩村先生から聞けましたね、はい、日銀と なかなか反省会はなんかゆかりがある感じになってきてますね。僕はビットコイン始まる頃は日銀何やってんだと思ったんですけど、なんか気づいたらゲストがそっち系の人が案外いるっていう。そしたら反省会出演した職種の中に1位2位と2位日銀ありえますね。ありえます。はい、はい、というわけで、自己紹介していただいて、で早速なんですけど、まあ、DeFi の話、まあ、金融だったりリスクマネジメントのプロの観点からどういうふうに考えているかっていう話も聞いていこうと思うんですけど、まあ、まずは基本的な話を教えていただきたいなと思ってまして、まあ、リスクとは何なのかとか、リスクマネジメントとはというなんか本当に基本的なことでいいので、それをちょっとぜひ一部教えていただいて、でその上でDeFi ってそういう観点からするとこういうポテンシャル魅力もしくはリスクや課題があるよねみたいなところについてちょっとオープンエンドな議論をさせていただければなと思います。はい、はい、なのでちょっと一部だけ内田さんの研究されていることを教えていただくという感じでお願いします。あ、じゃあ悔しいので、まあ、東さんに聞いちゃおう。リスクって何ですか？悔しいというのはどういう意味で、要する結局結果として私がまあ言ってみればアウェイで今試合が始まったなと思っていて、はいはい、なんとかアウェイの不利を、なんとかしたいなと思って、ね、もちろんリスクってそれぞれの方にとってリスクの形って違うというところを私はすごく重要視しているので、例えば東さんにとってリスクっていうのを定義すると言われたらどう定義されますか？まあ、思いつきで十分なんですけど、まあ、そうですね、まあ、将来に対する、不確かさというか、うんうん、という感じで自分は捉えていますね、うんうん、はい、まあ、あとはリスクいろんな形があるって言いましたけど、まあ自分の中でリスクは、まあ、これはリスクの定義とはちょっと離れるかもしれないですけど、ある程度分かっているリスク、まあ、こういうことが起きるだろうって言ってパターンを考えて取るリスクと、なんかよく分かんないけどなんかよく分からないことが起きたっていう想定外のリスクみたいなものを自分は個人的にはなんか意識してますね、はい、なるほど。ちょっと定義ではないんですけど、なんかリスクって僕は専門ではないんですけど、そういうもわっとした感じで考えてます。いやー、やっぱ嬉しいですね。すげー詰まった話で、リスクの話そこからもう 3、4 時間、やって小テストまで作れるような話題が今、いやもう怖いですね。やっぱ今日じゃなくて小テストとかやるの。生ハゲさんから見てリスクってどんなものなんですか？まあ、自分はどちらかっていうとなんかこう不確かさっていうとアップサイドダウンサイド両方あると思うんですけど、どちらかっていうとこう自分が今その定義とかこれも離れちゃうんですけど、自分が一番こう嫌なのはリスクとして嫌だなと思うのは何て言ったんですかね、もう本当に 何が、なんか起こる可能性がすごい低いんだけれども、なんか起きてしまうときは起きてしまう、例えば事故に遭うとか、うん、起きてしまうときは起きてしまって、かつ
その影響がなんかその先すごく長引く、長引いてしまうもの、例えばなんか病気かかるのはリスクだけれども、僕と本人個人としてはそんなに大きなリスクじゃない、だけれども後遺症が残るような病気になるとかはすごいリスクだなっていう感じですね、うん、それで言うと、あ、すみません、日常的に生きてる間ではリスクって言った時はなんかちっちゃいリスクじゃないんですよね、なんかちょっと 遅れるとか、なんかで大きななんか不利益なことをリスクとしてなんか捉えてる節はありますね、普通生活してる上では。事故とかまさにそうですけど、病気とか、いわゆるファイナンスの教科書におけるリスクというのは単なる不確実性なんですね。で、単なる不確実性ということになると、まあ、あの皆さんの場合ボラティリティと言葉も馴染みがあるかもしれないですけども、上行っても下行ってもそれは不確実であって、ボラティリティの水準が高くてリスクがあるというような形になる。で、最近でいうあのリスクと資本の関係とか、リスクと収益の関係というようなことをいわゆる教科書的に扱おうとすると、分母は不確かさで、その分子っていうのは、その時に獲得できた、利益ということで、これは、分子に利益を置いて、分母に、リスクを置きましょうと。で、リスクに対する備えというのが資本なので、リスクイコール資本で考えると資本分の利益になるわけですよね。で、資本分の利益っていうのを考えると、いわゆる ROE とリターンオンエクイティというような形になっていて、非常に重要な経営指標として考えましょうというのが、これは教科書の世界。ただ、うん、あのおっしゃる通り、実感としてはリスクって言われたら、ダウンサイドが気になるよねと、アップサイドをリスクと呼ばないよねと、うん、すげえリスクがあるからっていうのは、確かにアップサイドの可能性に言及するときがほとんどなんですけども、おそらくリスクで考えるときには、ダウンサイドは気になる。特に、金融の商品ではなくて、先ほどの病気とか、あとは例えば原子力発電所の事故とか、ああいったことを考えたときにはリスクというのは、もっぱらダウンサイドを考えましょうという話になると。で、この話っていうのをちゃんと、考えないといけないというところから、金融のリスクマネジメントを語るというのは私の、やり方で、実は金融には倒産という概念があるよねっていうのがすごく重要で、先進国の金融では、実は、バランスシートがマイナスになるという概念が存在しません。すなわち、どんなに大きな、借金をしても、最後は命を取られる代わりに万歳をすればいいというルールになっている。これ実は、よく考えるとそれって自分のクレジットに対するオプションを、持ってるっていうことなんだと思うんですね。で、ただそこをオプションだとかクレジットだって言葉関係なしに、リスクというのは予想外の、将来予想外または想定外の事象が発生し、自分の資産に毀損が生じることというのをリスクと考えるとだんだん分かりやすくなるのかなと。で、自分の資産という言葉を企業に直すとすれば、資本が毀損することという形でバランスシートをイメージしていただければいいと。で、要はリスクというのは2つ、想定外の事象が発生するということ、自分の資産がマイナスの影響を受けること、この2つが組み合わさった概念がリスクということで今日進めさせていただければ、あんまり誤解が生じることなく、リスクという概念と、今起こっている金融事象みたいな話の橋を架けることができるんじゃないかなと思いますし、そのリスクを踏まえた上での、最適な、金融行動ということも議論できるんじゃないかなと私自身は思ってます、うんうん、はい、ありがとうございます。いや、もう今の時点でちょっと聞いてる人も聞いてる、あ、やばい、ガチな人が来たみたいな思ってる気がしますが、僕今の話聞いて、なんかそこまで今は入らなくて、多分この後にまた入っていこうと思うんですけど、有限責任の、会社のリスクの話で会社の例を出していただいて、有限責任の話、それこそ前に言った岩村先生の本とかにその書いてあって読んでた、面白いなと思った記憶があるんですけど、ここら辺多分 DAO とかって言われるものとかにも関わってくるんだろうなってちょっと今話を聞いてて思ったので、そこら辺もまたこの後、話、いろんなこと話すと思いますけど、今日話していければなと思いました。じゃあリスクの基本を教えていただいたんですけど、でもそれって今の話本当に基本の基本じゃないですか。で、実際に研究されていることで、なんでしょう、リスク、金融規制とかにも関わると思うんですけど、
過去にそういうリスクが、まあ、大きくなってしまった事例だったりとか、まあ、もしくはこれから DeFi の話とかに入っていくと思うんですけど、その前にこう事前にこう我々にちょっとここは理解しておいてほしいって思うところをちょっと先に説明していただきたいんですが、まあ、どう質問すればいいんですかね。まず過去の事象として、はい、ここでどの事象を取り出すかで大体年齢が分かるんですね、はい、私の先輩だとブラックマンデーという、株式市場の、大暴落を大体、引用します。で私の世代だと実はアジア通貨危機とか、そういったところを言う人が出てきたり、リーマンショックと言われているものを言っている人が出てきますねという話、まあ、リーマンショックはもう少し後ですね。アジア通貨危機を言う人が出てくる。でもう少し新しくなるとリーマンショックとかサブプライム危機とか、うん、欧州ソブリン危機と呼ばれているものがあるんですけど、全部同じなんですよね。実は、当然明日起こると思ってたことが起こらなくて、市場参加者がびっくりして、みんな同じ方向に動いて、で、まあ言ってみれば、株式市場であったり為替市場であったり、国債市場であったり、そういったところが過去見たことのないような価格下落が生じている。それがまあ大きな事象で、今の金融当局というのはそういう事象がまた起こるだろうけども、起こった時にはうまく処理したいというのが希望、できれば起こらないように未然に防ぎたいと思っているというようなところがありますね。その例えば今すべて共通っていうことがあったんですけど、ブラックマンデー、アジア通貨危機、リーマンショック、具体的にはどういうことが起きたかっていう、まあ、共通の部分って何なのかってところをちょっと改めて聞きたいんですけど、はい、共通部分としては、まあ、クリプトの世界でいうと、ビットコインの、過去の、価格履歴を見ましょうと。で多分2017年ぐらいにドーンと落ちた後、ニュルニュルニュルっていって上がってきたっていう時に、2018年の頭から、今年の6月ぐらいまではずっと下がらなかったわけですよね。で要は過去データを使っても下がるという事象はないわけですね。で、大体、観測期間というのがあって、普通金融の世界では過去5年見ます。過去5年以上はなかなか見ることができない、それは実務的な観点もあるし、テクノロジカルな観点からもあるし、統計学的な観点もあるんですけども、5年以上前のデータどう使うかってまた違う議論があるんですが、過去5年を見ましょうと。で今ビットコインの場合って過去3年なんですけども、5年を見て一回も落ちたことないものっていうのはあんまり落ちる可能性って考えたくなくなるんですよね。なぜなら考えるとビジネスチャンスを失うからなんですよね。要は右肩上がりのマーケットでリスク、先ほど言うダウンサイドの方ですね、それを気にして積極的なビジネスをしなければ他の人に負けるっていうのがまあ分かってるわけですよね。でそういった意味で、例えばブラックマンデーの時でもいいですし、アジア通貨危機でもいいです、サブプライム危機、どれでも同じなんですけども、長いダラダラとした上昇、これが続いている。普通の金融資産なので、いわゆる指数関数的な上昇はないんですけども、ダラダラとした上昇が続いていると。でそれで上昇があると考えられると、市場参加者のほとんどが上昇を期待する、ここポイント、期待すると、そうした中に突然、まあ、2% とか 3% の下落が来ると大きなトリガーとなって、ドミノ倒しが発生する。でこういう事象が今まで何回か起こったんですよねという形で、後から出てくると思うんですけども、びっくりするような事象が最初に発生した後にドミノ倒しが発生するような、下地が構成されるというのがポイントで、だらだらと長い右肩上がりを、経験していると、実はドミノ倒しの原因が積み上がるケースが多いんですね。そういった意味で、いわゆる我々はシステミックリスクという呼び方をしていて、金融市場が金融システムとしてうまく機能しなくなる事象として、システミックリスクという呼び方を、することがありますね。これちょっと今話を聞いてて、自分はこの数年のクリプトのことしか考えられなくなっちゃったんですけど、今話を聞いてると、
まさにもう全体的に上がってるし、いろんなものが複雑化してきて、なんか下地が出来上がってきちゃってるという恐怖を同時に感じたんですよね、はい、今の話を聞いて同じだなと思っちゃったんですけど、生毛なんか思ったことある、うん、いやもう僕もですね、もうかなり、うん、みんな、まあ、デファイとかもそう、特にデファイなんか特にそうですけど、下がることを前提に設計されてるシステムってほとんどなくて、どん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 例えば担保だったら担保率をどんどん下げていこうっていうムーブメントだったりとか、まあ、なんかちょっと瑕疵があったら、まあ自分で発行したトークンで埋め合わせれば一緒みたいな、なんか軽いノリだったりとかありますね、そういうのがあって、まあそれは結局市場が支えてくれるっていうことをみんなこう期待してるっていう部分があるなと思いながら聞いてました。いや自分もなんか全部共通ですって言ったんですけど、ブラックマンデー、アジア通貨危機、リーマンショック、クリプト完全に共通してるっていうのをちょっと聞きながら思っちゃいましたね。なんかまさにそれだとこうじわじわ上がっていってて、ただ土台ではそういう、まあ、何かこう大きなことがバンってあった時のドミノ倒しになる下地を作っているという、まあ、意識してるかどうかは別として、だからそう思っちゃったんですけど、でも逆に言うと内田さんの研究っていうのはそれが起きないようにどういうふうな制度設計をするかとか、リスクを定量化するかみたいな、そういうことなんですよね。私の研究の最終目的はそこなんですけども、やはり特にこのシステミックリスクというのは市場でそのリスクを評価したインデックスを取引できないことがほとんどなんですね。なぜなら右肩のトレンドの中でそれがガツンと、階段状に落ちるということを、金融取引をしたとしても発生確率ものすごく低いので、価格かける確率にするとすごく安くなってしまってあんまり情報が乗らないということで、実は事前にこれを察知することは難しい。ただ動き出した時に速やかに察知するということと事前に察知するとちょっと違うので、私が今やろうとしていることっていうのは、まあアーリーワーニングのインディケーターを作るのではなくて、システミックリスクが動き出したときにこれはシステミックリスクだという形で判別できるような、インデックスを作るというのがどちらかというと研究の主題になります。あ、それはやっぱりなんか我々の素人的な考えだと、例えばリーマンショックがありました、じゃあその経験から学んでこういうのが起きないように事前にこういう制度設計しましょうとか、レバレッジを抑えましょうっていう、まあそのすごい常識的な知識レベルの話なんですけどってことだと認識してたんですけど、やっぱそういうことをやっても次のやつは防げないっていうことなんですかね。そうすると基本的にはやはりバッファーを作るっていうのはすごく重要で、まあ、津波に対する防波堤みたいなものは大きければ大きいほど、津波に対する防御力は上がりますと。ただそれは津波に対する防御力が上がるということで、氷が降ってくるとか、地面からマグマが出てくるということに対する防御力はほとんどないということで、実はいたちごっこ的なところがある。将来起こる事象が分かっていれば資本を積み上げるというのは、まあ、資本というのは基本的には、まあ、見せ金を積み上げるということなので多くの場合非常に効果的なんですけども、じゃあそれ以外に何ができるのかというと、実はあんまり、いい手法はないとされている中でですね、さすがに先進国の当局はそういう資本を積み上げる以外にないよっていうことはなかなかできない。なぜなら資本を積み上げるとビジネスパフォーマンス落ちるわけですよね。株式市場がそんな規制許しませんから、そういった意味で資本を積み上げる以外に何ができるかというとちょっと難しいし、資本を積み上げるのにも限度があるという中で、一定程度のまさしくリスクテイクを社会全体として取らざるを得ない。これは成長を、期待する以上何らかのリスクテイクをしないといけないので、そのリスクテイクの結果として、稀に訪れるシステミックリスクというものがあったときに、実はシステミックリスクといってもこれシステミックリスクの最初ってシステミックリスクじゃなかったら、これは自己責任原則によって自分たちで賄ってもらわないといけないというのが当局のスタンスになります。で、それは企業であってもそうですし、リーマンショックの後というのはアメリカが公的資金を注入しましたと。で、日本のバブルの後は日本が公的資金を注入しましたと。実は日本が公的資金を注入した時にはアメリカは資本市場に対する冒涜であると怒ったわけですね。でその後リーマンショックになってアメリカとイギリスはやっぱり投資銀行に、まあ、正確に言うと証券会社を銀行にしてから、資本注入したんですけども、資本注入した結果タックスペア納税者が怒ったわけですよね、うん、やはりそこは、公正なゲームになってないでしょうと、資本市場における。
という意味で起こったんだけども、やはり経済全体、社会システム全体を守るという目的のもと、そこは目をつぶって資本注入をせざるを得なかったということがあって、で今はそういった意味で資本を持てばまあなんとか良くなりそうだねとは思って動いているというのが今の当局の実態だと思いますけど、それが万能でないことは分かっていますし、十分な資本って何ですかという議論もありますと。そういった意味で何か起こり始めたときに自己責任原則を超えた事象っていうのは起こった場合には速やかに当局が対処しないといけないということで、当局が動くためのトリガーを作るというのが、まあ、どちらかというと私の研究テーマに近いところですね。なるほど。例えばなんですけど、リーマンショックの時に、じゃあ今からリーマンショックを今から見返してみて、あ、じゃあここの時点だったらなんかそのそういうこれはシステミックリスクですよっていう警報が作れそうだったっていうタイミングとかってありますか？そこがいろんな、もちろんポイントが、ここの時点で宣言すればもう過去を振り返っているので、どこ取っても納得できる説明作れてしまうんですね。ポイントとして重要なことで、実際にショックが起きた時ではなくて、ショックが起きなかった時と起きた時っていうのがどう違うのかっていうのが結構重要なところ でやはりこのドミノ倒し現象みたいなものが、起こったかどうかというのを、捉えに行くっていうのがすごく重要になってきます。でドミノ倒しって何かというと、複数の資産が同時に落ち始めるんですね。基本的に、このシステミックリスクが生じたと言われているときには、複数の資産の、まあ、価格の変化の相関、これが1またはマイナス1に偏ると言われています。で実際これは1またはマイナス1に偏ります。みんなが同じ動きをするからです。要は小さな出口にみんなが脱出口を求めて、ラッシュするわけですよね。でそういう現象が、もう過去にどのパターンでも起こってますので、どちらかというと相関係数の変化とかそういったものを追うのが一番基本的なところ、うん、さらにそれだけだと情報が足りないので、いろんなやや難しさがあるようなさまざまな情報を集めたりもしますけども、基本はドミノエフェクトが発生しているかどうかを見に行くところからが、重要だと思ってます。なんか例えばですけど、自分ちょっと聞いたのが、リーマンショックの時に普通今の感覚、普段の感覚だと、まあ、なんかみんな金とかそういうのに逃げるっていう考え方しがちですけど、うん、一瞬金がめっちゃ下がったっていう話を、うん、こう耳に、それもやっぱりこうみんなそのもう資産ってものに対してみんなダーって逃げていったっていう結果において、相関係数が一時的にマイナス1に寄ったって、あ、まあ、1に寄ったっていう、あの時の金の動きというのは私もうまく説明できないんですけども、基本的には、まあ、1またはマイナス1というのがポイントでですね、要は、1じゃないんですよ。全部が1になって全部が暴落するわけではなくて、逃げた先がマイナス1にまたなることもあるので、1またはマイナス1というのがポイントになって、やっぱり逆に動くものもありますと。ただし重要なのは、例えば債券と株式っていうのを価格で表現すると、当然、両方とも落ちるときにはマイナス1なんですね。債券というのは、金利が上がると価格が下がりますので、そういった意味では、悪いインディケーションとしては、債券は価格はやっぱり下がるということ、価格が上がるとか下がるとか、まあ、パターンによりますね、というのもあるので、1またはマイナス1っていうのをどう見るかっていうのは、やはり、経験で判断しないといけないところがありますという形ですね。でいずれにせよやっぱり、資産が逃げようとするんですけど、逃げ場がなくなるところまで行くのがドミノエフェクトです。うん、どの資産もいまいちになります。ドミノエフェクトが起きたときに、はい、なるべく早くそれを感知して、まあ、被害がこう広がりすぎないようにしようっていうようなことを研究されてるってことだったんですけど、これってでも すぐに起きるものではないんですかね。それは例えば1ヶ月とかのスパンで起きるのか、それともなんとなくのイメージなんですけど、結構ある日突然1日でバーってなったとしたら、感知しても対応が間に合わないってこともあり得ると思うんですよね。そこら辺はどうなんですか？すごい重要なこととして、大企業っていうのは、1日で倒れるようなイメージはあんまりないんですね。基本的にはどんなに急いでも1週間とか1ヶ月とかやっぱりかかります。これは
で、いわゆる過去のシステミックリスクと呼ばれている事象も、最初が起こってからやっぱりそこになるまで数ヶ月かかっているケースが多いです、うん、で、これクリプトの世界だともうフラッシュローンみたいな世界があるぐらいですから、うん、もう今ドミノが始まったら2時間後にはそこだろうみたいな話をするんですけど、もともと金融取引って約定してから、実際の証券がデリバリーするまで2日とか平気でかかってたんですね。最近でこそ、はいはい、セイムデー取引っていうのは出てきましたけども、昔は T プラス2とか T プラス2と呼ばれていて、はい、いわゆる本当に約定したという、これは事実が発生してるので、もう債権債務関係が発生してるんですけども、実際に、お金が支払われて証券がその代わりにやってくるのに3日とかかかるのがプロの世界で当たり前だったんですね。まあそういった意味で、海外送金に何日かかかるというのは、まあトラディショナルな金融からすると、それ安全を確認しながらやるんだからそれからしょうがないよねっていうところがあったんですけど、やはりビジネスの速度も上がりましたし、テクノロジーも変わってきたということで、セームデー取引がどんどん増えていますと。 でもクリプトの世界でセームデーでも許してくれなくて、もうセームセコンドとか、まあ私ビットコインがなんか何秒かかります、イーサが何秒かかります、アバランチだと何秒です、コスモス何、なんかみんな急いでるなみたいな感覚がやっぱりあります。いや、今の話やっぱ聞くと今までは T3 だったから T0 にするんだっていう人いますけど、だから今みたいな話が、今まで1ヶ月こうなんだろう、何でしょう、崩壊に1ヶ月本来だったらかかるところが、クリプトだったら全てが早いので、もう数時間で一気に死ぬみたいなことが、まあ、理論上はあり得てしまうっていうのが、まあでもあります、ね、怖さとしてあるってことですよね。だからそれすごく重要な話だなと思ったんですけど、すごく重要なこととして、クリプトだけが金融システムを構成していないので、クリプトが震源地だったとしても他の金融資産もその速度ではきっと落ちることができない、うん、ここは重要なポイントで、クリプトからお金が逃げられなくなった時にどうなるのかっていう部分に関して、他の資産まで引きずられてこないと、おそらくシステミックリスクとは呼ばれないんだと思います。多分社会全体にでも影響を与えるシステムリスクではなくて、多分クリプトの世界の中のシステムリスクはでもあり得る。クリプトの世界のシステムリスクはもうすでに、今週も結構ガーッと落ちてますけどやっぱり 10% 落ちてたら当然システムリスクなわけですよ、普通で考えると。あ、普通、我々はなんか通常運転ですよ、ね、なんかあ、資産 30% 減りましたみたいな、のんきな感じですけど、要は年間で 20% とか落ちればもうとんでもない話ですから、そういった意味ではもうクリプトというのはジェットコースターというよりはもう量子力学的なジャンプみたいな、中間のステートがないよねみたいな感じですよね。我々から言うともう最初と最後しかないような現象が今毎日起こってるっていう。ああ、そういう感じで見てらっしゃるってことなんですね、はい、毎日システミックリスクがみたいなそれと同じボラティリティがあるので、なんかやっぱり米国が ETF として BTC の現物を入れてないっていうのは気持ちは分かります、私は、うん、ああ、はい、なるほどやっぱり怖いですね、まだ当局者としては。うん、いろいろ話出たんだけど、なんかあればどんどん聞いてって、話すことはたくさんあるんです。めちゃ面白いですね。めちゃくちゃですけど、うん、そうですね、なんかそっか、 10% で 10% の 10% ってなんかない、結構ショックで、ショックだね、大体寝て起きて 15% 下がっててもう一回昼寝して起きたらちょっと戻ってるとか、結構こうあります、ね、よくある話にはなってますね。この前ジムで結構頑張ってやってたら 30% 落ちましたから30% か 20% か忘れましたけどいや、で ETF のちょっと話になっちゃうんですけれども、その ETF がちょっとこう自分が全然こう詳しくないっていうのがあるんですけど、先物の ETF が良くて、こう現物の ETF はちょっと怖いっていうおっしゃってたのは、そのどういう規制当局の気持ちがあるからだと。私は当局の人間ではないので、なんかその気持ちを想像するとというか、はい、すごい、これはもう感覚的な問題なんですけども、現物って現物なので、枚数がないといけない、取引は最後決済事例は現物と、まあ、お金みたいなものを、まあ、ビットコインの場合は何が現物で何がお金かって微妙なところありますけども、株式でいうと株式があってお金がありますと、その交換で取引が完了しますという形になりますと。
で、先物と先渡しというのがあるんですけど、先物っていうのは実は、その証券そのものを取引しない、だから証券の発行枚数に依存しない市場なんですね。胴元の人がそういった取引のなんか約束を、遂行するための装置をきちんと運営している限り、現物があろうがなかろうが取引が成立するのが先物です。一方、現物というのはそのデリバリーするべきビットコインの現物ではビットコインそのものを持ってないといけないですし、それをデリバーする枠組みがないといけないですし、そういうデリバーする枠組みがあるということは、ビットコインを売る人と買う人がそれなりの数がいないといけないですしと、求めるものが少し変わってくるんですね。そういった意味でこのその実弾というかそのものがあるっていうことは、結構重要で、それがスムースに取引されていることを担保しきれていないという判断なんじゃないかなと思うと分かりやすいんじゃないかなと思います。なんか資産に対する信用というよりかも流動性、その市場の流動性っていうのに対してすごく不安があるから、まあ、CME とかが勝手にこう先物のシステムを運営してくれるという信頼の方が厚い、市場の流動性の信頼よりも CME がちゃんとシステムを運営してちゃんと先物の約定をしてくれるという信頼の方が厚いっていう見方をしているっていう考え方。そうですね、信頼してるというよりは規制の網にかかってるっていうのが近いと思いますね。 CME は非規制業種なので、そういった意味で、いわゆる胴元が、規制されていると。そこでは、DeFi の逆なんですけども、 CME という登場人物がいて、その人が責任持って、市場を運営していて、その、登場人物に対する、規制当局は十分に権限があると。ああ、そういう枠組みとしてあると、権力関係みたいなところがポイントになってるっていう。でもコントローラビリティがあるっていうのは当局としてはすごく重要なので、そういった意味では、やっぱり現物よりも先物の方が当局としてハンドリングしやすい面と、いや現物の方がハンドリングしやすい面っていうのがある市場もあるんですけども、やっぱりそこは是々非々ですね。株式市場の場合やっぱ現物の方が多分ハンドリングしやすいと思います。ああ、株式発行体の企業があって、多くの場合取引所でリストされないと、たくさんの株式はやっぱり売買できないので、そういった意味では、株式の場合というのは現物の方が先物よりは、ハンドリングしやすく、その派生として先物が出てきていると考え方ありだと思います。ただ例えばトヨタ自動車の株 99% 買い占めるのと 1% 買うのと、1% あたりのコストって変わるはずなんですね。うん、はいはい、要は、1単位いくらっていう価格っていうのは、実は現物の世界だとその全部の分母の数とかなり関係してくる。ちょっとだけだと誰が買っても同じ1単位いくらっていうのは、例えばトヨタ自動車の株 1株100円にしましょうかと、100円で買えますよねと。ただ買い占めようと思って、例えば、TOB かけようと、テイクオーバービットかけようとした時にプレミアム乗せないと誰も売っちゃくれないわけですよ。それはなぜかというと、買い占めるというのはもうそこにある券面が総量が決まっているうち何パーセントまで買わないと意味がないというのは分かってますし、それを買い進めたいということになると、要は本当に買い漁るという行為をしないといけない。で、買い漁るという時には価格が変わるっていう、要はここも1枚いくらというものをどう考えるかという部分に関しては、理想的な世界と実際に取引される世界を区別しないと、見誤るケースが出てくるかもしれません。僕が個人的に今話を聞いてちょっと面白いなと思ったのが、当局としては例えばビットコインの現物と先物を比べたときにコントロールしやすいかどうかっていうのはすごく重要な視点っていう発言があったんですけど、それで言うとビットコインは管理主体がいない分散型の、まあ、通貨アセットみたいなコンセプトなので、そこはやっぱ新しい、誰をコントロールすればいいんだみたいなところで、その現物に関してはやっぱ新しい当局もちょっと悩んでるというか、どうすべきかっていうことなんですかね。ここは難しいですね。例えば金も別にどこに埋まってるかっていうのは誰もコントロールしてなくて、掘り出された金っていうのから始まるわけ で、うん、でビットコインも掘り出されたビットコインが、まあ、流通されてるに過ぎないということから考えると、うん、まあ、ビットコインの発行者がいるかいないかというのは実は本質かどうかで私は何とも言えないなと思っていますが、うん、やっぱり安心感として、ビットコインが
誰が持ってるかっていうのをトラックしづらいっていうのはすごくある。あ、ね、ほとんどが匿名のアカウントですから、そういった意味では金とか株式とはだいぶ、まあ、金融資産としても、毛色が違うというところはあるんじゃないかなと思いますね。なるほど。じゃあ当局としてはちょっと極論ですけど、誰が持ってるか分かった方が安心できるというか、信頼できるというか、何かあったらその人に行けばいいかなっていうような発想なんですかね。まあ、ものすごくグッドクエスチョンで、うん、別にまた当局としては内田個人としては全部言い換えてるんですけど、はい、あ、もちろんみんな気をつけていただきたい、当局としてはじゃなくて内田個人としての発言であるということを踏まえた上なんですけども、一番匿名性が高い手段では現金だと思います。そういった意味で当局が使っている手段のうち、匿名性が、やっぱり政策手段として、いけないかどうかっていうこととはまた別に、やっぱりこの捉えどころのない市場という生き物を、モニターする上で、どこに誰が、もうどこの誰がどれだけ思ってるかみたいないう、うん、ものの情報が得られると安心感があった、ただも事実なんですが、金融市場の中で一番の登場人物であるいわゆる現金、これは無記名なので、かなり今言われている、いわゆる KYC が必要だということとは対極にあるものであることは事実です。まあ、でもこの KYC が最近厳しくなってきている、規制が厳しくなっているって話と、このリスクとかこの、まあ、現物の ETF の話ありましたけど、まあ、結構つながるとこやっぱあるんだなというとか聞いてて思いましたね。その誰がどれくらい持ってるかって仮に全く分かんなかったらまあ困る、なんでしょうね、やれることが、彼らとしてもやれることがやっぱり駒が減ってくるっていう印象なのかなと僕はちょっと聞きながらこう思っています。ここはすごく重要なんですけど、はい、実は現金ってすごく体積があるんです、うん、重さもあって、はいはい、40億円の現金を運ぶためには軽トラックが必要です。だから 要は実はどこの誰が持ってるかっていうのを現金のベースで考えるときには隠せないっていうのがあるんですよね。うんうんうん、そういった意味で現金は固有の安全性っていうのは別の角度から言うと存在しています。うん、でアンチマネーロンダリングもそうなんですけども、ビットコインがなんでここまでアンチマネーロンダリングとかで警戒されるかというと、やっぱり体積がない、うんうん、送金時間がゼロである、このあたりの話というのは かなり匿名性とは別の観点で、はいはい、現金とは性質を異にしているというのは、うん、あるんじゃないかなと私個人は思ってます。そうですね、まあ、現金もそうですし、ゴールドとかも似たような用途で使われるときはやっぱ隠しづらいですかね。特にこなんでなんかありましたよね、空港で捕まったみたいな、たくさん金融しようとしてみたいなまあなんかそういうのもあるんで、なるほど、ありがとうございます。そしたら、まあ、僕個人としては今の時点でかなり面白いんですけど、基本的なところも含めてちょっとずつこうクリプト系の話、今された話は基本的に一般的な話だと思うんですけど、これがどういうふうにクリプトに関わっていくのか、まあ、内田さんの視点からこういうところにポテンシャルを感じているとか、こういうところはまあ課題というか改善しないといけないというところにちょっと入っていきたいと思うんですけど、まずは内田さん自身はなんかまずビットコインを知ることから入ったってことだったと思うんですけど、どこら辺にこうポテンシャルとか面白さを感じてるかとかっていうのをちょっと教えていただいていいですかね。ビットコイン、クリプト全般、うん、まあ、ビットコインとやっぱりディファイって全然角度、切り口も角度も違うと思うんですけども、やっぱりビットコインは、どの国にも属していないというところは非常に特殊な、資産と呼んでいるか分かんないんですけども、特殊な資産だなと思っています。で、かつなんですけども、完全に想像力の賜物であって、完全にバーチャルなもの、金であっても、他のさまざまな資産であっても、有価証券と言われれば必ず後ろにバランスシートとかあるはずですし、そこには企業があるはずですしということで、ビットコインって完全にバーチャルで、かつ 無国籍である、これっていうのは多分、ファイナンスの世界では、定義しづらい、資産なんだろうなと思っていて、逆に言うとそれをうまく使うことによって今までできなかったことができるようになる、または今までしづらいと思ってたものが、簡単になる、こういったことが起こるんじゃないかなと思って興味を持ってます。DeFi はそれで言うとどうでしょうか。
ビットコインと違うと、DeFi はですね、やはりスマートコントラクトというものが自律的に使われるというのが非常に興味があって、やっぱり私は金融の人間ですので、金融取引というのは契約であると、契約というものが、有効か無効かというのは六法全書なるものを、めくって、そこに書かれている条文と一致性を議論するんですけど、やっぱり言葉の使い方どういかんでかなり曖昧なんですよね。で、曖昧なものっていうのは裁判所で裁判してもらって、判断するっていう枠組みがあるんですけども、やっぱりかなり、段取りも多いですし、法律という特殊なツールを使わないといけない。で、どうせ特殊なツールだったらエンジニアリング的に、ソリディティでなんかスマートコントロールと書けばいいじゃんみたいなところを感じましたので、これはすごいなというのが、私の一番最初の DeFi に対する感想です。で、2番目は、この DeFi というのが一番驚いたのは、 DeFi のプロダクトを担保にしてまた DeFi のプロダクトを変えるって知った時なんですね。この入れ子構造があると知った時に、このよく分かんないだるま落としみたいなものっていうのはどこまで高い塔を建てることができるんだと思ってたんですそしたらどんどこ高い塔が建った。その次にフラッシュローンが来たんですね。フラッシュローンというのは時間の概念を外した、金融商品だと私は考えています。で、実は金融というのはもともとマクロ経済学には登場しない、概念なんですよ。で、何かというと、マクロ経済学というのはその時点その時点の財の交換をマクロで見るという学問なので、いわゆる位置転換、時点を変えるような装置というのはマクロ経済にいらない、これが基本です。で、金融というのは、維持転換のその交換というものを実現する一つの手段として、便利なものですし、人間が発明したもので、金融を入れるということは、時点の概念を入れるということだとは思ってた。ずっと思ってた。で、フラッシュローンを見て、おお、やられましたと。全然違うと。もう本当に、もう視野の外から、ボーンと真ん中になんか謎のものが来て、自分の今まで学んできたものは知ってたと思って生きたこと、これがかなり相対化されたなと思っていて、これは面白いなと思ってます、うん、まあでもフラッシュローンの話しましょうか。ここなんか生ハゲなんか聞きたいことありますか、ここら辺に関して。そうですね、まあフラッシュローンというよりかはどちらかというとフラッシュローンもこう基本的にはDeFiの入れ子構造の中で存在しているものだと自分は考えていて、うん、で現在フラッシュローンっていうと、まあ、大部分はどちらかというとハッキングに使われているっていうところがあって、うん、まあ、それもまたちょっと自分の話になっちゃってあれなんですけど、面白い、今の、先生の話聞いてると面白いなと思うのが、よくある攻撃方法がオラクルをいじるっていう攻撃方法がよくあるんですね。で、オラクルっていうのはまあ外から外部の価格データを、外部の価格データを、まあ、お金を借りてきて外部の価格データを自分に有利なようにいじって、で、攻撃をして、で最後また動かして、でお金を返すっていう一連の流れを一瞬でやるっていうことだったんですけど、まあ、フラッシュオラクルって基本的にはこう時間の積み重ねでこう生まれていくものじゃないですか。例えば、昨日の価格はこれで、今日の価格はこれでみたいな感じで、価格データが積み重なって今の最新の価格はいくらですかってなったのがオラクルデータだったと思うんですけど、それをなんていうか時間の概念をすっ飛ばして勝手にこう軸をいじくってる感じがあるんだなっていうのが今ちょっとこう新しい見方だったなという。オラクルでショートカットって感じだね。軸をいじってて、軸をいじってて、かつ金融にあった時間のこうスパンっていうのをこうなくしているっていうところが、これは結構フラッシュローのオラクル攻撃実は結構面白い、なんかちょっと SS 小説味のある攻撃だったんだなと思ってちょっと今感慨深いですね。いや、本当にそうですね、うん、あれ実はオラクルでやってることっていうのは株式市場で似たようなことってよくやってたんですよね。どっかからお金を借りてきてって、ね、価格操作してって、で相場で買ってお金を返すって、ごくごく資本を持ってない人が、株式市場でラディカルなトレードをしようとした時にやる手続きではあるんですよね。で実はそれが時間の概念がなくなると、実はこの種銭を借りるという行為がかなりバーチャルになっている。
でそれは普通思いつかないんですよ。金融のプロであればプロであるほどそんなことできない、うん、だってお金借りるというのは短時間お金を人から借りてきてその借りた代価として金利を払って元に戻すっていう発想なんですけど、うん、まあフラッシュローンってお金を借りた概念が曖昧なので手数料って言葉で金利を置き換えてたりするぐらいで、うん、もう私から見るとこれって金融って時間をコントロールする性質の取引手段だったのに、なんかさっきビットコインの価格変動が量子力学的なジャンプって申しましたけど、さらに強烈な時間軸の速さみたいなのを考えてて、昭和の私から言うと謎のものは4次元の世界から来たっていうような言い方をするんですけど、まさしくこれは金融という、ユニバースの外側から来た発想だと思ってます、うんうんうん、なるほど。それでいうとやっぱり、まあ、フラッシュローンの例出ましたけど、まあ、他にもいろいろイデコ構造、ただ全体的に見るとやっぱり内田さんはディファイというのはすごく面白いというか、こう、まあ、何でしょう、ディファイの人たちが目標にすることの一つが、まあ、金融へのアクセスをこう自由にしようとかフラットにしようみたいなことを言うことがあるんですけど、そういうことに関しては前向きというか興味があるし今後も可能性あるんじゃないかって考えてるってことですかね、基本的には。技術の進歩には失敗がつきものだなと思っているので、ものすごく大きな代価を払った結果ディファイがなくなる可能性もあるんじゃないかなと思っています。要はディファイという技術というのはこれからやはり、人類がまあ優しく温めていって、さらに重要なこの金融取引のパーツとして育てたいところなんですけど、やっぱり目先の利益に目がくらんでる人たちがあまりに多くて、ちょっとディファイの周りのさまざまな事象というのは私から見るとちょっと居心地が悪いことが多いですね。具体的に何かそういう事例とかありますか？僕がちょっとじゃあ僕の意見をまず、はい、僕はディファイのプロでは全然ないんですけど、外から見てる印象としては、まあ、コンセプトは僕すごくいいなと思うんですよね。分散型の金融っていう。で、それをスマートコントラクトで表現してやるっていうのはなんかこう可能性感じるんですけど、現状としてはやっぱりこうとりあえず謎のポンジスキーム構造のガバナンストークンを配ったりトレードできるようにして、それを担保にさらになんか謎のトークンを発行したりとか、なんかトークンを上げるよっていうのをやってるだけで、なんかあまりそこに生産性がないものが多いなっていうのが現状として感じるところがあるんですよね。ここら辺の現状についてはどう考えてますかね。ここら辺のナムハゲもちょっと聞きたいって言ったことだと思うんですけど、うん、いや私からでいいですかね。私は、はい、デファイトークンというものの謎のもの性質がまだ理解できていなくて、ね、うん、分散された金融なんでしょうと、うん、なんでトークンなのみたいなのがあって、基本的にやっぱり儲ける構造を、具現化したものとしか思えない。でだとするとこれってなんちゃって分散じゃないのっていうのはすごく感じますねというような形、うん、要は、ビットコインでいうとやっぱりマイニングに伴うものの、労力として、ミントが行われるっていうのはメイクセンスするんですけど、デファイ自体っていうのは必ずしもマイニングみたいな行為とは一対一に対応していない中で、ミントもなんか知らないですけど、なんか汗をかいたのが最初のなんかイニシャルのなんかデファイの構築みたいなところでって、でそれでなんかトークンがあって、でまあそこでまあガバナンスという名のもとになんかなんちゃってガバナンスが行われてるっていうのがあって、ちょっと私から見ると分散金融っていう概念は非常に興味深いですし将来性あると思ってるんですけども、今の運用の仕方っていうのはちょっと近視眼的な人があまりに多いということがあって、いい技術というのはイニシャルのステートで使い方誤ると禁止されてしまう恐れがあるので、ちょっと警戒しています。まあ、トークンを発行してそれでまあバカ儲けしようみたいな人が増えれば増えるほど、まあ、今そういう感じになってるというのが自分の認識なんですけど、規制されてしまうリスクとかも当局の、まあ、また当局の視点という、まあ、内田さん個人の視点ということになりますけど当局考えそうなこととしては、そうなればなるほどなんか規制しなくちゃいけないっていうやっぱプレッシャーというか、まあ、そういう考えが強くなるところはあり得るってことですね。規制って何のためにあるかっていう話が、一番分かりやすいと思うんですけども、規制ってなんか鬱陶しいものって思う人も多いと思うんですけども、まあ言ってみれば横断歩道を渡るときに赤信号のときになぜ立ち止まるかということと一緒で、
あれって、実は車を通すためではなくて自分の安全を確保するために赤信号立ち止まってると考えると、規制っていうものがどういうものかっていうのは分かってくるっていうことなんですよね。で、自分は引かれないと思ってる人は信号無視するのかもしれないですけども、それみんながやりだすと今度は交通システム自体が動かなくなるってことが経験的には分かる。インドネシアのなんかジャカルタのなんかあの道を渡るのすごい怖いじゃないですか。ベトナム僕行ったことあるんですけど、一番最初行った時、通りを渡るのに10分くらい信号ないんで、で現地の人はなんかシュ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 って言って何やってんのって思った記憶ありますけど、でも面白いのはまあ10分後くらいに自分も同じことやってるっていう。であのシュシュシュって渡れる人が 99% なんですけど、結構あの引かれてる人が多くて、あの引かれた人がいることが自然なので救急車呼ばないんですよね、ああいう風に引かれた直後には周りの人みたいな世界になってるわけですね、道路クリプトですね、自己責任だともう結果、まさしくクリプトというか自己責任を突き詰めるとそうなりますよねっていう、信号もいらないですよねって話で、じゃあその逆側っていうのはやっぱり信号機があって、信号機のところで赤信号立ち止まれば安全は保証されるという別の保証がついてくるというのが枠組みで、まあ、これどっちがいいかっていう価値判断は私は入れるつもりあんまりないんですけども、そういうものなんだよと分かったところで規制との距離感というのは考えていかないといけない、うん、でほとんどの規制というのは実は能力が劣ってる側の人たちを守るものです、うん、これはすごい重要なことで、今例えばすでに DeFi を、メタマスクでグリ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 やってるような人から見ると規制は鬱陶しいはずです。そうですね、そういう意見が多いですね。間違いなく規制は鬱陶しいはずなんですけども、うん、それはそうではなくて金融システム全体から見たときに、いわゆる情報列位にある人たちが、ポンジスキームまたはそれに準ずるもので騙されないようにする、または、DeFi に言うとやっぱりスマートコントラクトバグ怖いですけども、バグって監査されてるっても誰かこの人みたいな人が監査してたりするケースもありますから、そういった意味で、監査の確実性みたいなものを担保する。でこれ担保しようとするとやはりこれで規制の枠組みでお墨付きがついた監査法人から監査されればみたいな話になって、なんでそういう紐付けるようなことするのって話になると思うんですけども、情報列位の人が安心してDeFiを使うようにするためにはそれが必要だねっていう議論は存在します、うん、まあ私はこれがいいとは言わないですけど、まあそうですよね、そういう議論はその僕はそれはすごく重要な、まあ、一般的な話ですけど、なんかこの界隈に言うと価格が下がってなくて誰も損してないのになんで規制が必要なんだとかっていう結構真顔で言う人が多いんですよね。で僕はそれは想像力がすごい欠如してるなというか、裏でポンジスキム的なトークンを発行してそれに価格が上がっていってるんだったら、裏で絶対どっかのタイミングで損する人たちも出てくるわけで、なんかそういう人たちもして誰も損してないのになんで規制が必要なんだって結構言ってる人がいるのは、僕はちょっとそれはポジトークすぎなんじゃないのとかって思ってたので、まあ、今の話は非常に当たり前の話ですけど重要な話だなと思いました。で同時になんですけど、でもそしたらじゃあ今後規制が強くなっていくと、じゃあ DeFi アプリケーションを使うのに KYC しましょうねとか、何でしょう、何百万円以上の取引をするときは報告しましょうねとかって仮になったとしたら、そもそも今までの金融とあんまり変わらないものになっちゃうんじゃないのかなと思う部分もありまして、まあ、そこら辺だからどうディファイを推している人たちはどういうふうにそこを落とし前で表現が違うな、どういうふうに落としどころを見つけるのかっていうのはちょっと個人としては気になってるんだけど、なまはげここら辺今の話とかでなんか思ったこととか追加とかありますか、まあ、ガバナンストークンのエアドロップとかについてどう思うかってことを聞いたんですけど、まあ、正直ガバナンストークンのエアドロップってもうなんか2つ意味、今のところ意味があって、1つ目は、まあ、みんな分かっている通りこう儲けるためっていうのが一番大きい部分でして、まあ、もう1つはあれなんですよね、例えば今の状態だとどうしてもコントラクト完全にパラメーターを操作できない状態にするっていうのは非常に怖いっていうところが部分があって、例えば、オラクルを使ってる、コントラクトだったらそのオラクル業者が明日から廃業しますとかなったりすると、また別のオラクル業者を探さないといけませんとか、そうなることが多いんですね。でそうなってくると、じゃあ今度は何が問題になるかっていうと、
これを操作できる人は、これ DeFi じゃなくて運営者がいるっていう立て付けになりますと。で、運営者がいるって立て付けになると、なんか違法で金融商品を、金融市場を作ってるという、違法でなんか当局の許可を得ずに金融市場を作っているという話になるので、そうすると、じゃあ所有権をトークンの形にしてみんなに配っちゃおう、で自分はもうそれによって、それのガバナンスで決まっていることですから、じゃあ僕たちはこう運営者ではありませんっていう、こう立て付けを作ろうとしているっていうところがあって、なので、なんて言ったらいいんですかね、ガバナンストークンを設ける目的で配っているところもあれば、基本的にエアドロップとかしているところっていうのは、結構そういう責任を ある意味逃れるための目的として、手段として使っているという部分があって、その辺とかどうお考えなのかなというところがすごく気になります。まあ、これはもう普通の社会活動をしている 社会人としては、責任を逃れちゃいけないんだと思ってるんですよ。そうですね、本当にこもったのです。機械を断る。あのフリーダムっていうのはレスポンシビリティとコインの裏表じゃないですか。で、フリーダムだけエンジョイしてレスポンシビリティから逃げるっていうのが、私はガバナンストークンがやろうとしてることだと思っているので、ね、やはりそれは、少なくともお日様の下を歩くような手法とは違うんじゃないかなと。ただ、人間が考えるさまざまな、裏道という言葉は悪いですけども、裏道として思いつくということから言うと別に不自然はないんですけども、もう少しちゃんと、責任の所在っていうのを明らかにするという形に持っていった方がいいところを長生きさせることができるんじゃないかなとはちょっと思いますね。うん、例えばもう配って、もう僕はガバナンスからもう離れますっていうのじゃなくても、例えば なんて言ったらいいんですかね、例えばコントラクト、例えばコントラクトは自分たちで責任を持って実装するし、まあ、自分たちがある程度運営主体ですっていうステートメントはするけれども、じゃあこのコントラクトをどのなんか3種類とか作ったとして、どのコントラクトを使いますか、じゃあオラクル業者 ABC あった時にどの業者使いますかとか、うん、そういうところはみんなの投票で任せますよとか、そういうガバナンスだったら、例えばある程度の責任と、まあ、責任と、なんて言ったら、責任とコミュニティのバランスじゃないですけど、うん、運営業者の責任と、ある意味こう分散型金融としての分散性の担保みたいなところのバランスっていうところをちょっと考えないといけないのかなという感じはしました。うん、それ面白い。まあ、一言で言うと利益分配なんだと思いますよ。要は責任責任というけども、実は納税なんですよね。基本的にはディファイ運営してどっかで儲かるからみんなインセンティブあるんですよねっていう話なので、じゃあインセンティブエンジョイ、インセンティブにつながったまあプロフィットが上がったら納税しろよっていう話だと私は思っています。でクリプトの世界で納税って嫌いだって人すごくよく見るんですけど、別に株式だって何だって、まあ、税率は違いますが、基本的にはやっぱり利益を上げたら納税するっていうことを、しないで済む国っていうのは、まあ例外的にあると定義すれば、まあ、ありますけども、基本的にはないということを考えたときに、まあ、住むとこ変えて税率変えることは自分のディフェンスとしてやっていいと思いますけども、やはり、納税っていうところを本音では逃げたいんじゃないのと、本音では納税から逃げようとしてるだけなんじゃないの、うん、っていうところをちょっと感じるので、うん、そういうふうな目で見てしまうと、ちょっと今の分散分散でずるくないっていうのはあったときに、どうやってそこに対してディフェンスするのか、私もパラメーターを固めることがいいとは、事実は現実的にあんまり良くないというかできないで、パラメーター固めることができ何らかの形で操作しないといけないということで、じゃあ DeFi やってますって、サークル社みたいな形で、サークルで DeFi じゃないですけども、僕たちサークル社ですと、うん、USDC 発行してますって、なんで言っちゃいけないのかっていうと、納税とかさまざまな面倒くさい書類仕事が増えるからじゃないですか。でも、人から何十億円も金を集めてロックしてるんだったら、当然書類仕事ぐらいしてよというところを、なんでそれが自由だとか、なんか国家に紐づかないとか、なんか変な理想を掲げて反論できるのか、私には理解できないというところですね。いや、僕は 100% 同意なんですけど、まあ、僕はこれに関してはなんかもうおっしゃる通り、
りですとしか言いようが個人的にはない。でも、まあ、それに対して反論をする人もできる余地もあるのかなとは思いますけどね。まあ、だからこれは本当にアクセス、キーアクセスをまあ自由化していて、新しいタイプのものだから既存のルールが引っかからないんだと、まあ、もしくはルールを変えるべきだと、新しいものに対してっていうような人もまあいるにはいると思うんで、まあ、それはまあ一定のこう主張は理解できますけどねってなります。まあユニス、ちょっとディファイの話、あ、どうぞどうぞ。うん、あ、いや、あ、例えばまあ、じゃあディファイってもともとこう何のためにあるかって言ったら、やっぱりこう個人的にはユニスアップがこう理想系、そのユニトークを発行する前のユニスアップっていう、そう、もう一回ユニトーク発行しないでほしかったですね。発行する前のユニスアップっていうのがこう理想系だと思っていて、うん、まああれっていうのは基本的にもシンプルな計算式で決まってるんで、まあ、パラメータの調整とかもほとんど、うん、てかほぼない、うん、ほぼない状態で、うん、で、なので何が起きても基本的にはずっと使う誰みんながアクセスすることができて、で、なんかなんていうか本当に単純な、うんと、シンプルなアセットの交換の場として、みんなが使えるっていう状態が、やっぱりこうみんなこう理想っていうか、デファイスが本当に好きな人にとってはこう理想系だと思うんですよね。で、そういう中で、なんかそう、やっぱそういう中でガバナンストークンとかっていうのは、どうしてもなんていうか、邪魔者じゃないですけど、こうある意味不純物みたいな感じに映るのかなという。どうぞ、はい、あ、まあ、その話にも多分ちょっと関わるんですけど、2つあって、1つ目が、まあ、と言ってもユニスワップがガバナンストークン発行した理由は競合がいるからなんですよね。まあ、そこの競争関係みたいなのも面白くて、なんか底辺の競争みたいなのしてるわけじゃないですか。競合、寿司スワップっていう、まあ、具体的なのがあって、そこがユニスワップのコードをパクってトークン発行したらむちゃくちゃ儲かったと。もうユニスワップもやらないと競争できないからっていう、こう競争関係みたいなのがあって、もうどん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 みんなトークン発行していく。じゃないともう開発競争でも勝てないみたいな。うん、まあ、そういうダイナミックもあるとは思うんですけど、まあ、だから単純にお金が欲しいっていうのもあるとは思いますし、単純にこう競争して勝ち残らなくちゃいけないってことでやってる人たちもいるっていうのは一つ補足すべきなのかなっていうのと、もう一つは不純事物って生ハゲ言ったんですけど、ガバナンストークンがこのままずっとあったら、なんかでも困ることあるのかなとは同時に思うんですよね。別にそれをトレードして損する人もいるかもしれないですし、まあ別にユニスワップガバナンストークンあってもなくても一応機能するんで、機能性という点ではあんまり変わらない気がするんですけど、そこら辺はどうなんでしょう。何かこう不利益なことはあるのかっていうことで言うと、ガバナンスのトークンだけじゃないんですけど、DAI で言ってる、はい、やっぱバッファーとして、要は担保がなくなったら自分たちでミントした、トークンで埋め合わせますみたいな話になってるんですけど、はい、担保が不定するような時にそのトークンの価値ってどうなってるかって全くわからないですよねと。で、要は、実は私常に、授業とかやる時にも、難しいことを分かりやすくすることはできるんだけども、難しいことって簡単にはできない。ここはすごく微妙な差かもしれないんですけど、私はかなりこだわっていて、で、DAIの枠組みっていうのはやっぱり実は簡単なことを難しくしてるってところが、まず私から言うとあんまり気に入ってない、正直好き嫌いという意味では。で、実はさまざまな種類のガバナンストークン、または、DeFi の、コミュニティが発行するトークンが出始めていて、でそこが、まあ、言ってみればもうシンプルなものを難しくしているというところが、私は、ちょっと良くないなと思っていて、シンプルなものを難しくするインセンティブって必ず不純なので、そういった意味ではそこはやらなくていいことなんじゃないのと。で、一方で DeFi 自体はやっぱり考え方としてそんな簡単なものではない。だけどユニスワップって出ましたけども、まさしくユニスワップっていうのは、簡単じゃないかもしれないけども、考え方っていうのは分かりやすく説明可能なんですよね。まさしくガバナンストークが出る前のユニスワップというのは。で、そういった意味ではやはり、説明しやすいというか、横島なインセンティブがあるかないかっていう部分に関しては、ちょっとやっぱり、コミュニティの中には善意の塊のような人たくさんいるので、もっともっと議論していただければなとは思ってるんですけどね。
なるほど、なるほど。あとやっぱ自分が思うのは、どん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 、例えばユニスワップだったのが、トークンが出たらシスワップになって、でマイナスマーチェーンでトークンが出たら、このシスワップのトーク、流動性がパンケーキスワップに移ってっていうのを、まあなんか永遠に繰り返してるんですよね。確かに。この現象ありますね。この現象も流動性がどんどんみんななんかこう新しいトークンが出た、つまり最初に乗っからないと儲からない構造になっているので、どこも。最初に乗っかるっていうのをみんなこう目指して、どんどん流動性をホップするっていう、ところがあるんですけど、そういうところってやっぱりリスクとかって結構大きい気がするんですよね。新しい、はい、商品にどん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 みんな流動性を新しいトークンもらえるとこもらえるとこもらえるとこっていう風に移動させていくっていうのは、うん、結構リスクが大きい気がするんですけれども、どうなんか感覚的に攻撃かなんかに使えそうな感じしますね。使えたりとか、そういうのはありえるのかな。どっかで誰か一人の例えばコントラクトに悪意が仕込まれてたら、例えばそこが飛んじゃったりとか、まあ、うん、結構バイナンスマートチェーンだと実際起きてありますよね。起きてたりすることなんですけど、うん、いやご指摘の通りだと思いますね。自転車操業って言葉があるじゃないですか、はい、あれって立ち止まったら倒れてしまうっていう、ただ漕ぎ続けないといけないっていうことだと思うんですけど、まさしくユニスワップスシスワップパンケーキのこの流れだけでなくて、やはり、どんどん新しい、ツールをくっつけてちょっと難しめにして、でお金を引きつけないと開発もできなくてって、なんか知らないですけども、なんか違う方向行っちゃってるのかなっていうのがあって、もちろんなんていうか、特殊化がいてお金をつけてくれるのを待てばいいというほど理想論は言うつもりはないんですけども、基本的には自転車操業の香りがするという気がしますね、うん。でファイナンスってやっぱり、信用創造ができるので、基本的には、自転車操業というのは、行き着くところまで行けちゃうことがある。ただ行き着くところがあるんで、多くの場合自転車操業の場合エンドがありますと。でエンドがあっても、うまくシステム全体が守られるように返ってきますから、倒産が存在するという。でただ倒産するときには倒産した主体がいないと倒産させることできないので、基本的には、権利関係を整理しないと倒産というような概念がないので、実は、KYC というよりは主体がいないというのは、倒産という安全装置を外した暴走であるということは、金融の側からは言えるんじゃないかなと思いますね。今の話も少し関係するところあると思うんですけど、ちょっと話したい、お聞きしたいのがですね、DeFi の、まあ、今のちょっと内田さんが感じる問題点みたいな話もしていただいたんですけど、同時にこう一応今のところガバナンストークンみたいなものもある程度の規模はあって、まあ、最近価格が結構下落傾向ではあるんですけど、まあ、なんとなく価格はついていると。でかつ DeFi アプリケーションも動き続けていて、まあ、なんか大きな問題はないじゃんみたいなこう見方ができると思っていて、ただ同時に自分がお聞きしたいのは、まあ、過去に前半でお話していただいた、まあ、リーマンアジア通貨危機とか、まあ、ある日いきなりこうボン、まあ、ある日というかある期間にボーンと流動性を枯渇したりして大きなこう崩壊みたいな、形になった。でこれは DeFi でも起こり得るんじゃないかっていうのは結構前からずっとそういう話があって、でかついろんなものが複雑になってきているので、なんかその今の DeFi のやばさというか、どれくらいそういうこうまさにリスクマネジメントの話だと思うんですけど、今の現状を測る手段っていうのは論理的に考えると、なんかやり方こういうとこを見た方がいいとか、もしくは内田さん的に今危ない状況なのか別に大したことはないのかって、そこでどういうふうに見てますかね。もう毎日がシステミックリスクって言ってたんで、そのなんかまあぶっ飛んでる気はするんですけど、我々からするとまだ平常運転の範囲内なんですよね、正直に言うと。これ以上やばいことは起こり得るのかみたいなことなんですけど、まず一番最初に東さんがですね、分布が見えるのと分布が見えないのって私は頭の中翻訳したんですけど、将来がなんとなく分かる状況の不確実性と、将来何が起こるか分からないような不確実性ってあるよねってお話されてたんですけども、うん、まさしく DeFi の将来を議論する上で、この2つのどちらの事象を頭に置いて議論を進めているかというと意識した方がいいと思うんですね。で、両方をやっぱり頭の体操しするべきだと私も思っていて、要は将来が分かるというのはやっぱり、風が吹けば桶屋が儲かるのような特殊な因果関係であっても、やっぱりストーリーが語れるもの
で将来がわからないというのは、そのストーリーをさらに超えてくるようなこと、この両方に関してやっぱり考えた方がいいと思っていて、で実は、将来の状態が因果関係で積み重ねで言えるものというのは、まあ、言ってみれば、おそらくクリプトの世界で、止まるものだと思ってます。クリプトの世界でやっぱり、その価値原価っていうのは、要するにクリプト、やっぱり結果としてマイナスの価値っていうのはあるクリプト今ないので、そうすると、全部が0円になれば終わりだよねっていう終着点を想定することができるので、そこまでのインパクトで何が、悪くてどこでダメなのかっていうのを考えればいい。で一方で、将来がどうなるかわからないというのはクリプトの、結構大惨事が外の世界にスピルオーバーするケース。で私は実は、ETF 先物だけなんですけども、最近、年金基金とかいわゆる真っ当な機関投資家がクリプトにお金を入れ始めている。これはすごく嫌です。めちゃめちゃ嫌です。で、正直なところ、デファイどうなるかって よく分かりません。あ、むしろ私が伺いたいぐらいなんですけども、0円になるまではいいやと思えたんですよ、今までは。うん、まあ頑張ってカジノで遊んでねっていうところで、カジノも基本的にはマイナスのチップがないわけで、まあ、あそこは貸し越しができますけど、基本的にはあの0円になれば終わりだったと、うん、今はそうではなくなって、外にスピルオーバーが始まる予感がする。で実際そうなりつつある。あで、はいはい、よく、米国の上場企業がバランスシートにビットコインを置き始めたとかいうのが出てるじゃないですか。はい、でそこももう結果として、クリプトの世界の、変化から無縁じゃなくなる上場企業が出始めている、うん、まだちょっとクリプト寄りの企業ばかりですけども、うん、やはりこれが、一般的な、なんで、まあ、なんていうか物を作る企業みたいなものの、資産の一部分がクリプトになってくる。あのアップルもそうですよね。 CEO はクリプト持ってるけど、自分たちの会社のバランスシートでクリプトないよって言い切ってる、うん、これがアップルはもちろんキャッシュリッチな会社なので、あそこが一部のキャッシュをクリプトで持ち始めるとちょっとシャレにならないかなって。ちょっとテスラはね、経営者が特殊なので置いていくと、やっぱり他のアップルとかマイクロソフトとかグーグルあたりのバランスシートでクリプトが入ってきだすと、クリプトが倒れると、そのそういった会社でさえただじゃ済まなくなってくる。はいはいはい、なってくると嫌だなっていうのがあって、先ほどの想像の外側っていうのを言うんであるとすれば、そのあたりが今、分水嶺かなと思ってます。でもそれでいうと、やっぱり今そこが侵食が始まってるっておっしゃる通り、あとはまあ国によってはエルサルバドルみたいなちょっと特殊な国は、あの法定通貨化まで行くとこもあって、今後もそういうの出てくると個人的には見ているので、そういうの増えると思うんですよね。ただやっぱりこう既存金融の側からすると、やっぱりそれはまさにマネージしなくてはいけないリスクという形、例えばステーブルコインとかですかね、まあ、規制特に厳しくなってきている印象があるんですけど、これはまさに今おっしゃったような文脈の話ですよね。ステーブルコインがこれ以上大きくなっていくと、いわゆる既存の世界にスピルオーバーしていくので、厳しい規制が必要だよっていうような話ですよね。あのその文脈として捉えていただいて全然構わないんですけど、やっぱステーブルコインっていうのは、前回の女子高生が話してたようにですね、DAI のようなステーブルコインと USDC みたいなステーブルコインって、まあ、私から見ると2種類あって、 USDC みたいなステーブルコインの方っていうのはおそらく既存金融の規制がはまってきやすいところなんじゃないかなと思っています。なぜなら既存金融との接点がすごく深いですし、基本的には、DeFi 的にな怪しさって難しさ、危うさ、この手のものがあんまりないステーブルコインなので、既存金融の世界の規制が入りやすい。でその代わり既存金融との接点が深いと。で代みたいなものはその逆になっているというような形。あとステーブルコインってなんか特殊なような用語に見えますけども、日本円でも米国ダラーでも基本的にはステーブルコインの1形態でしかないと私は考えていますので、あの金本位制がなくなったから、先進国の管理通貨制度というのは本質的なステーブルコインなので、まあ、コインに対する信頼が失われればハイパーインフレを経由して、まあ、出伸びでもしない限り、ね、立ち行かなくなりますから。今アルゼンチンが結構なインフレ率持ってますけども、そういったあの南米の国っていうのは、積極的に出飲みの代わりにビットコイン入れたがってる傾向がありますと。ですごい重要なのは、エルサルバドルもそうなんですけども、経済的な基盤が薄いところがビットコインに飛びつくというこのブームも危ない。
実は経済的な基盤が厚いところがあえてビットコインに行く、例えば北欧の国みたいなところがですね、スウェーデンクローナって今いいクローナいまいちになっちゃいましたけども、ああいった北欧の国とかが、ビットコインにあえて行くっていうんだったら、これすごいなと思うんですけども、経済基盤が危うい国が、ビットコインに飛びつくという部分に関しては、デファイのガバナンストークンと同様にこういうことしなければいいのになみたいな感触はあります。もうギャンブル、国の経済でギャンブルしてるみたいな。もう出口がないのに手っ取り早くやろうとしてるって感じですね。まあエルサルバドルにはそうですよね。もうなんかもう本当弱者の戦略的な、もうすでに経済は別にそんなに強くもないし、どうせ、自国通貨もないんだからドルの代わりにビットコイン法定通貨化してもいいでしょうっていう、まあ、そこにかけようみたいな感じはありますね。まあでも他の国も例えば南米の国とかで割とエルサルバドルの状況を見て、すごくこう好意的に捉えている政治家とかもいるみたいで、なんかブラジル、まあ、わかんないですけど、ブラジルとか例えば、まあ、そういう国がちょっと近い優遇政策とかをしてくる、もしくは国がビットコイン持つみたいな可能性はあり得ると僕は個人的には見てるので、ただそれは大きな金融の視点から見るとちょっと怖いというか、内田さん的にはちょっとそれやらないでほしいなって思うところがある。デファイでドミノ倒しが起こったとしても、今はまだ既存の金融にはスピルオーバーしないんだと思ってるんですね。まだまだし、ただこれが例えばまさしくブラジルだアルゼンチンだという G20 のところの中央銀行のバランスシートの一部分がビットコインで置き換わるとかですね、日本銀行をビットコインを少し持つとかですね、そういうようなことをやりだすとなると、連動性が深まるので、やっぱりすごく嫌ですねと。でやっぱりディファイは一回なんかそこにな要するに逆回転してしまう可能性っていうのはやっぱり、このスマートコントラクトっていうのをまだまだディファイを作ってる人たちっていうのは、まあ、扱いきれてないというか、安全なスマートコントラクトっていうのは単体までは最近検証終わったと思うんですけども、まあ、先ほど申し上げた色子構造になった時で他の人のスマートコントラクトは見ちゃいないわけですから、その部分に関しての合成の誤謬みたいなものはまだまだ出てくるんだろうなと思っていて、それはハッキングで潰されていく世界だったらまだ、まあ、100億円200億円で、なんか流出が起こってハッキングで潰されてくれるんだったら、それはむしろ見つけてくれた事業量として私としては金融システム全体から見れば健全だとむしろ健全だと思ってるんです私はね。だけどそうではなくて、それが例えばユニスワップが倒れましたというような話になった時にもただじゃ済まないですし、もっとちっちゃいところでも同じですけども、やっぱりまあ、ハブ&スポークみたいな状態に今なってますから、ハブになっているいくつかの DeFi がちょっと傷んでしまうようなことになったら、やっぱり価格半減というのは平気で起こる。で皆さんは価格半減慣れてるかもしれないですけど既存金融の人は慣れてないので、そこが、資産の持ち合いのような形でつながっていくとかなり怖いと、私は将来の可能性期待しているので、それで悪者になっちゃうのは気の毒すぎるんですね。まあ、それは嫌なんです。でも僕は正直言うとそのシナリオがちょっと見えるんですよね。ちょっと言い方悪いですけど、トークンガンガン発行してこれが未来だって言って調子に乗って事故を起こして失敗して規制されるって、もう何度も、まあ、この界隈でもそういうことありますし、もうその姿しか僕は正直に言うと見えないんですよね。それは人間の性質的な話 でだからまあそうなってしまうのかなっていうふうに考えている部分も個人的にはあります。まあ、仕方ないかなって。ただちょっとお聞きしたいのが、まあ、国が例えばビットコインを保有するとか、まあ、大きな機関が、まあ、アップルみたいな企業とかが、ビットコインもしくは他の仮想通貨を保有するっていうのは、おっしゃった通り、まあ、すごいリスクもあるから、だんだんこうクリプトの外の世界にスピルオーバーしているっていうのは、まあ、リスクだよって話があったんですけど、同時に僕は基本的にはビットコイン推しというかビットコイナーなので、ビットコインは本来はそういうものに対するアンチテーゼとして考案されたみたいなところがあって、その背景としてそのリーマンショックだったりとか、いわゆるこう資本注入で、まあ、トゥービッグトゥフェルな銀行を助けるみたいなのとか、まあ、あとは通貨のこう発行みたいなところに対して批判的なこうエソスがあると思うんですよね。ただ同時にイーサリアムでディファイダー、まあ、イーサリアム以外のチェーンもそうですね、ソラナとか何でもいいですけど BSC
そういうところでディファイみたいなことをやって、結局そうするとビットコインの価格にも 何かそっちで大きな問題があって、こう波及してきたときにビットコインの方にも影響があるってなると、同じ構造なんですけど他の人が調子に乗ることで実はそんな問題を持ってなかったはずのものまで影響を受けるっていうのはまあ全然あり得るし、で結局ビットコインも含めてすごい規制が厳しくなるっていうようなことっていうのはまああり得ることですよね。これは規制のこう流れとかを考えると、僕はそれを聞いてなんか嫌だなと思ずっと思ってるところもあって、そういうふうになっちゃうのかなって懸念してるところもあるんですけど。いや、私はビットコインにいろんな意味ですごく期待しているので、これはユニバーサルな通貨として育っていってほしいなと思っているんですけど、実はクリプト業界というところで10波人からげで見られているというのが実態なので、ビットコインと他のアルトコインを分けて考えている人はクリプトの世界の中の人たちだけ、これは実態です。で、外から見ると何やら分からないものという、まあ、しかも分かった上で人からげにされてるんじゃなくて、何やら分からないものが10波人からげになっているという状態の中で、マーケットが大きくなっていって、今までやんちゃを起こしてたのは幼稚園児が、何かやんちゃを起こしていた、それが小学生がやんちゃを起こす、中学生がやんちゃを起こす、高校生がやんちゃを起こす、途中からやっぱやんちゃを起こすのは許されなくなる。ここがすごく重要で、マーケットのサイズが大きくなっているので、次やんちゃを起こしたらおそらくは、ただじゃ済まない、成人としてやっぱり、法律で罰せられるという枠組みと同じようなことが、クリプトの世界に対するペナルティで来る。かつ今クリプトの世界というのは政治力がないので、それに対して無力、事実上無力なの で事実、あとは、ウォレットは自由に発行できるし、ノードっていうのは自由に、パーミッションレスで立ち上げることができれば、先進国はクリプトやつけることができないという人は多いんですけども、実は法律というのは、資産の保有だけでなくて行動で、法律の網をかけることができるので、クリプトを触ることが違反ですという形になると普通の人は触らなくなります。でそれが世界のスタンダードになることを避けるために、私は、一生懸命今勉強しつつ、まあ、日銀金融庁っていうのはやっぱり私の出身母体ですので、友人も、先輩もいますので、その人たちとディスカッションをしつつ、いいところはいいところ、良くないところは良くないところ、全て理解していただいた上で是々非々で議論してくださいキャンペーンを一生懸命やってるんですけども、忙しい人から見るとやっぱ怪しいんですよ。まあ、全部ひっくるめて怪しいってことですよね。もうジムに行ってる間でも何十パーセントも動くって普通ないですから、やっぱりそこはやっぱり、これからなんですけど、今結構、重要な局面だと思ってます。サイズが大きくなってきたので。はい、なまげ何かありますか。なければ、まあ、あればしてもらって、ディファイからまあ結構ここから先はもうかなりもうさらにフリーというか、例えば DAO とかっていう、まあ、単語出ましたけど、そこら辺についてお互いちょっと考えてることのディスカッションとか、そういうものを考えてますけど、DeFi に関して何かあれば。DeFi に関しては、うん、そうですね、やっぱ先ほどちょっとイニスアップがこう倒れたらっていう話があったと思うんですけど、基本的にどういう倒し方があると思う。確かになんかこうユニスアップが倒れるっていうのは、多分デファイ使ってる人からすると、まあ、基本的にはありえない事象みたいな考え方をしている人が結構多いですよね。そういう中で、じゃあデファイを倒す、あ、デファイじゃない、ユニスアップを倒すってなった場合って、例えばどういう手段とか、あるいはどういう事故。事故が起きたりした場合かっていうふうに、ユニスアップはメカニズムとしては倒れづらいというのはご指摘の通りだと思うんですけれども、うん、ユニスアップでトレードしているほとんどの資産の片側がゼロになってくるってと、ユニスアップあってもなくても意味がなくなる、そこは倒れたのと同じになる、うん、あ、例えば、まあ、まあ片側なんか 草コインが全部ゼロになって、LP トークンというか流動性を突っ込んでももう価格はゼロだから、イーサ突っ込めない状態になって、そう片側がイーサゼロで、草コイン無限みたいな。要は、悪期一定なので、実はあれは片側がゼロになること想定されてないじゃないですか。されてないですね。はい、まあ、まずほぼゼロみたいなものと、無限の草コインみたいな感じになった場合、
とか、まあ、あるいはちょっと引きだ一番ちょっと個人的にこれがリスクとしてあると、先ほどお話伺ってリスクとしてあると、これイーサ自体が全部死ぬなと思ったのが、ハッキングというよりも大きな、なんか例えば大きなデファイがあったとして、それをなんかちょっとパラメータとか何かいじりましたと、そうなった後に資産を引き出せなくなるみたいなことが起きた場合って、すごくある意味イーサとかほとんどのクリプトって基本的に発行量が有限というか制限されているので、うん、そこでみんなロックしてた、例えばユニスワップの LP の仕様が、 LP 流動性トークンの仕様が変わっちゃって、なんか流動性と引き出そうと思ったんだけれども、なんかイーサが返ってこないんだけどみたいななって、みんなの資産がこうロックされちゃった状態みたいな時っていうのが、個人的には一番怖いのかなとは思いました。そうなるともう、それを使ってるハッキングの日じゃないぐらいの、こう他のその例えば流動性トークンをまた預けたりした場合はそこも価値ゼロになるし、それをまた預けた場合もそれも価値ゼロになるしって、価値ゼロがこうどんどん連鎖していくんで、個人的には一番そこが怖いのかなというふうにお話を伺っていて思いました、うん、いやもう本当に今の話って、スマートコントラクトにバグがないんだけども怖い話じゃないですか、はい、先ほどの東さんのおっしゃるところで見える世界の、リスクなんですよね。でそれではもうこんな怖い話があるっていうのは、やっぱりしっかり皆さんが参加される方が勉強して慎重に対応した方がいいのかなっていう気はして、やっぱり確率は低いんだと思うんですよ。確率は低いんだと思うんですけど、そういうことはあり得るなっていうのは私も全く同感で、イニスアップっていうのに安心感っていうのはすごく大きな仮説前提に乗っかってる気がしています、うん、そういった意味で、実は席一定の あそこでプライシングするっていうアイディア、あれすごくしびれて素晴らしいと思ってます、うん、要は本来価格っていうのは売り手と買い手が合意するわけですよね。だけどそれを先回りしてファン、なんかしかもなんか知らないですけど、いわゆる経済学者が大好きなファンダメンタルズっていうのから積み上げないわけですよね。いきなりどっかから降ってきたわ、降って湧いたようななんか席一定的なものがあって、そこで価格が作って、もうはっきり言って経済学者から言うと、お前何やってんの、そんなバカなことやってんじゃないよっていう。いやこれは自分でユニスタップで新しいプールを作るときに自分で比率決めるんですよ、うん、この時めっちゃ不思議な気持ちになります。こうなんでこのなんかこう、例えば自分で作ったなんか例えば生ハゲトークみたいなのを作って、それに100万円の価値を乗せることもまあできるっちゃできるんで、もう最初の流動性の乗っけ方次第、これなかなか不思議な気持ちになったのを僕も覚えてます。でもうあれ需要も供給もクソもないですからね。そう本当に魔法のようなでだけどあれは動くんですよね。であれがやっぱり素晴らしい理由は、あそこと DeFi が一つになって形になったからだと思ってるんですよ。実は DeFi という枠組みだけだとコンパウンドでも何でもあるわけですよね、極端で、うん、ユニスワップすごいなっていうのは DeFi の枠組みの中で価格決定のルールを作り変えたってところだと私は思っていて、うん、でここはやっぱりファイナンスに対、既存ファイナンスに対して挑戦でもあるけども新しい提案でもあるなと実は思っていて、うん、最初頭いいなと思ってたけど、やっぱり懐疑的だったんです、私も実は、うん、ユニスワップに対しては。だけどやっぱよくよく考えれば、別に価格って売買の結果である必要ないよねと、うん、要はみんなが寄ってた、インデックス典型ですよね。インデックスってそのものは売買できないじゃないですか、はい、他の人たちの売買の塊なわけですから、別に実は、売買の結果で価格が決まるなんて幻想なので、そうしなくても、周りが動くような形に持っていくことができれば、これが難しかったんですよね、過去はね。でそれが持っていけたのがユニスワップなので、あれはすごい、私は正直ファイナンスの、教科書の歴史の教科書に載ってもいいぐらいの革命だと思ってます。あれは素晴らしいことだと思ってますが、そこから来たさまざまなデファイのストーリーがあまりにちょっとやんちゃすぎるので、難しい局面なんだろうなと。なるほど。やはり、自己規制、自主規制の団体があるとかないとか、そういう世界ではとどまらないような話になってしまっているので、ちょっとどうすればいいかっていうのはよくわからないですけど、うん、
ありがとうございます。一旦ディファイ系の話は、まあ、この後してもいいです、出てくるかもしれないですけど、一旦ここで閉じて、ちょっとここから先、いやもうすでに今の時点でかなり面白いというか濃密な感じだと思うんですけど、生ゲート面白いよね。めっちゃ面白いですね。いや面白いよ、めちゃくちゃ面白い。肌感として今デファイやっぱこう青春時代というか、こう青春時代でこうやっぱりこうバイクで走り出してる感じですよね。あのまさしく、ね、バイクで走り出してるんだけど、実はあの盗んだバイクで、盗んでるかどうか分かって18歳になってるんですよ。で法律変わったから成人なんですよ、きっと。もうそろそろ、そう、そろそろ成人、本人はまだ未成年だと思ってるんですよ。そのギャップが危ない。そうですね、そうおっしゃるとですね、だから自分、周りから見るともう大人に近いんだけれども、自分は子供だと思ってるから、俺なんで子供なのにこんな金入っていくんだろうみたいな、こうテンションなんでしょうね、うん、でしかも何かやっても許されると思ってる、うん、すごい重要なのはもうそういうサイズじゃないんだよと、はいはい、いうところはやっぱり考えないといけないんじゃないかなと思いますよね、うんうん、これは別に日本だけの話じゃなくて、その世界的にってことですよね。そのあのむしろあの世界、そうですね、むしろアメリカとか、価値を決めるのは G7 の合意という意味での世界、そういうふうに、うん、見ていただければ、あの世界なんですけども途上国込みの世界ではなくて G7 の合意っていう意味の世界、はい、理解しました、ありがとうございます。そしたらここから先は、まあ、フリートークなんですけど、どちらかというと逆に内田さんから我々に対してこれについてはどう思ってるかとか、例えば最近この会話でこういうこれ教えてくれないですけど、我々が分かることであればあの回答させていただこうと思うんですけど、何かありますでしょうか。いやもうダンプカーに4杯ぐらいあるんですけど、一番私は期待しているのは、このクリプトの力でいわゆる貨幣価値で今までは貨幣価値で直ってないものを取引できるようになるかどうかっていうことに関するお二方のビューを伺いたいんですね。特に ESG だ、 SDGs だ、なんだ、温暖化ガス の排出権取引だって言ってますけども、今までやられてるそれぞれの取引っていうのははっきりしてしまえば資本主義のルールの上に乗っかったインチキと私は考えています。ただ実は、もう人類社会で経済活動を続けるためにはここ待ったなしになっていて、要は、何らかの形で、将来に対する方向感に対するボーティングをしないといけない。で、かなりスマートなボーティングツールがあるとすれば、そういったものを取引したり、ルールの方向性を決めたりとすることがひょっとしたらできるんじゃないのと思っているんですが、このあたりの可能性に関してお二方とどう思ってらっしゃいますかね。あ、でもちょっと質問がまだ難しくてうまく消化できてないところがあるんですけど、もう少し、あの入ると、今までって実は資本主義なので、はい、ROE いわゆるリスクとリターンの比率、これが1個目、あとは、PL、すなわちリターン、はい、まあ、収益ですね、収益そのものの水準、この2つの数字を見れば企業活動の9割は見えていました、うん、はいはいはい、だけど企業活動の、多くの部分はそれに含まれないことを、価値判断の基準に入れましょうキャンペーンが今大々的に行われていて、はいはい、で、いわゆる環境に関する、アクティビティをバランスシートの上に、書き込みましょうというのが今ヨーロッパで一生懸命考えられています、うん、だけど環境に対するアクティビティって貨幣価値に単純には直らない、うん、そもそも環境っていうののインパクトってよくわからないし仮説前提が多いので、だけど分からないから要はみんなで合意を持てないかっていうとそうではなくて、やっぱりうまくボーティングのメカニズムをダイナミックに、はい、経済活動に入れることによって何か入れることができないのっていうのは私の中の一番の興味で、実はずっとマイナスの価値の貨幣っていうのをクリプトで作ったら面白いなと思ってたんですね。でババ抜きの押し付け合いです、ババの押し付け合いみたいなメカニズムを作って、そう押し付けるためにはプラスのお金が必要だからみたいな、まあ排出権取引のちょっと、バリエーションを変えたようなことをやろうかなと思ってた時期があるんですけども、
どうもうまくいかないなと思って、なぜならやっぱりそこでは、取引として価格というのが出会うっていうところをどうしても要求してたんですね。要するに売り手がいて買い手がいて引き取るみたいなことが起こってたんで、それじゃいまいちだなと思っていて、そうした時にユニスワップが価格っていうのは別に売り手と買い手2人がいなくても決まるもんだよって言ってくれて、かつ DeFi とか DAO って議論でボーティングってもっと頭を柔らかくして使っていいじゃんみたいな話になってきて、おお、いい線いってきたなと私は期待しているんですが、なんかそのいわゆる株式市場とか、為替市場で扱われているようなお金がいくらみたいな話の外側にある価値判断を取引または何らかの形で企業活動の、メルクマール尺度として組み込む方法のツールとして DAO っていい使い方ありませんかねと。いやちょっと深いのでこれにこれですとすぐに即答はできない部分もあるんですけど、なのでちょっと考えますね。ちょっと待ってくださいね。生意気なんか思うことがあれば先言ってて、俺考えてるから。自分だと、ちょっと自分もちょっと考えがこう、ちょっと質問が複雑で整理しきれてないんですけど、おっしゃる通りに、めちゃくちゃ柔軟に、なんか、投票とかっていうのはできますし、あとは、これはちょっとありだなと今一瞬思いついたものとして、例えば今のお金って基本的にはお金はお金じゃないですか。お金ってすごく万能じゃないですか。でも多分おっしゃられてるこう SDGs とか ESG とか環境とかっていうのって多分そのお金の万能性みたいなのがある意味ちょっと足かせみたいになっているところがあって、お金があったら例えば何でも解決できるっていうところがあるので、結局こう例えば環境は例えば僕の次の世代とかその次の世代の世代の環境っていうのは基本的には大体不可能なものなのに、ものを大体可能なものにこう落とし込んでるっていうところがこう問題の本質な気がしているので、お話伺った限りだとそんな感じがするので、クリプトだと、まあ、これができるっていうとちょっと微妙なんですけど、例えば行動を強制しないといけないっていうのも難しいんですけど、例えばなんかあれですよね、これまあ今流行りの NFT とは全然違う概念としては NFT なんですけど、この NFT 持ってる人だけに例えば何か投票する権利を与える。でその NFT っていうのはある一定の通貨でしか買えないとか、でその通貨って何で得られるかっていうと、また例えば環境に貢献するとかで得られた通貨で、例えばなんかある NFT を購入して、その NFT ってそれでしか購入できません。でその NFT 持ってるともっと上位の活動というか、もっと上位の活動にもっと、ちょっとここは分からないですけど、もっと柔軟な方法で参加できますとか、例えばそういうふうにある意味その通貨の使い道だとか持ってるアセットの使い道っていうのを限定させたりとかっていうのは一つの解決策なのかなという気はしました。はい、いやありがとう。いやでも長けてるちょっと自分の考えがまとまった部分もあったんで、ちょっと自分の考えをしたら共有させていただきたいんですけど、質問はあれですよね、今環境の話とかもそうですけど、その価格がなかなかつきづらいようなもの、市場で価格がつきづらいようなものとかに対してクリプトの発想だったり技術 DAO みたいなものが今後役に立つか、それが何かに使える可能性があるか、あると思うかみたいなことで捉えたんですけど、僕はその質問に回答すると、基本的には非常にクリプトだからで、難しいっていうのがまあ正直な回答で、で、なんでかっていうと、理論上はやっぱりそういう意見って常にありますし、いろんな権利だったりとか、排出
件でありましたけど、もしくは環境に対する何かしらのものをトークン化してそれをトレードできるようにする、ディファイみたいなものにこうぶち込むことで何かしらこうなんか価格が見えるようになるとか可視化できるっていうのはあり得ると思うんですけど、ただ今日した議論とかもそうなんですけど、 DAO とかもそうなんですけど、やっぱりどうしてもノイズばっかりこう拡散される傾向があって、なんか正しい価格付けに僕はあまりつながってないと思うんですよね。投票とかもそうですけど、投票ツールを充実させることで何でもかんでも投票できるっていうのを持って DAO にできるっていう人もいるんですけど、僕はそれは正しい決断が何かっていうのはちょっとすごいなんか別の話なんですけど、何か効率的なリソース分配や価格決定に役に立つようなツールにはならないんですよね。それは誰か投票の結果とかに影響力を持っている人がいる限りは、彼らの情報をもとにみんな投票したりとかトークンの売買とかをしているので、やっぱりそこの権力構造とか信頼構造がある限りは、なんかあまり適切なものに使えないんじゃないかなというのが僕の個人的な考えなんですよね。ただ同時にいろんなものが価格がつきやすくなったりとか投票が簡単にできるようにするツールがあることで、なんか予想してない何かが出る可能性もあるとは思うので、そこは可能性あるのかなと思いつつちょっと懐疑的なのと、それでいうもう一つなのが、あの生ハゲが言ってたんですけど、その今みたいな話の根幹って結局何でもかんでもトークン化して、まあお金化して、もしくはお金をぶち込めばなんか解決できるよねみたいな話、あのすごい雑に言うと、まあそういうような議論が結構多いんですけど、例えば DAO もトークン発行してお金集めてそれをなんか投票で何に使うか分配すればいいよねみたいな、でもそれってむしろ僕は議論巻き戻ってると思っていて、どちらかというと僕個人の興味なんですけど、お金がなくても人間は動くわけで、し場合によってはそのお金があれば何でも解決できるっていうところではなくて、お金じゃ何でしょう、今まで価値化できなかったものも含めて価値化できるような方向性に今後なっていくとしたら、なんか単純にお金あれば君にお金あげるからこれやってねとかそういう話じゃなくて、むしろ逆の方向に行ってほしいと思ってて、お金がなくてもどうやったら人間は動くかとか、どうやればその共通のゴールに対して極力集権的ではない形で市場に任せる形で、そこに到達できるかっていうのを考えなくちゃいけないと思うので、どちらかというと界隈全体で言うと言ってることはなんかまあ分かるんですけど、やってることはむしろ逆方向に向かってるんで、あまり僕は期待していないっていうのが正直なところです。で今後も多分それは変わらない、まあツールが揃うことで新しいものが出てくる可能性は否定はしないですけど、難しいかなって。最後なんですけどと言いつつ、まあ、ビットコインみたいなものは僕はこれは一種のディファイという、ディファイじゃないですか、DAO みたいなものとよく言われることがあるんですけど、まあ、通貨を分散化された通貨を発行してそれをこう誰にもコントロールされない形で維持し続けるっていうことに対して、まあ、機能しているわけですよね。これすごく絶妙なバランスに乗っかっていると思うんですけど、そのこういうなんか機能とか目的が限られたものに関しては何かしら似たような仕組みが今後出てくる、なんかこううまくいくタイプのものが出てくる可能性はあると思うんですけど、やっぱ複雑な組織みたいなものになればなるほど、やっぱり途中で今の仕組みみたいな政治なんですよね、人間の政治の問題とかそういう問題が入ってくると結局今までとあんまり変わらないことになるものが本当に大部分なんだろうなんじゃないかなとは思っていますね。ちょっと今ので満足いく回答かどうかわからないですけど、これは個人的な考えですね。はい、自分もどちらかというとやっぱり今のそのそういう系の環境とかそういう系の問題って、やっぱこうお金は基本的にこう増える側のものとか成長する側のものであって、ある意味壊すこう自然とか壊していく側のこう存在だと思うんですね。でそれを使ってまあ環境をどうにかしようっていうのは、まあ、そもそもこう本末転倒な感じがまあ、あるっていうところが多分内田先生のこう疑問点の一つの出発点なのかなと思いつつも、なのでこうクリプト、いわゆるこうクリプトというか、いわゆるこうお金的な価値のあるクリプトで解決するっていうのは、僕も東さん同様非常にこう難しいというかのかなと思いつつも、まあ、できるとしたらそのやっぱりこう個人的にはこうお金にしない、させないっていう制限がかけられるところもまたあるのかなとは思います。
構。まあそうですね。お金、何でもかんでもお金にする弊害っていうのは我々よく見てますからね。お金にしないっていうのが、お金にさせない技術として使うっていうのも、あ、それは面白いかもしれない。面白い提案かなと思っています。技術的には使える。でもクリプトの今のコミュニティっていうのはお金のことしか考えてないので。お金の、どっちかというと逆に進んでるんですよ。で、やっぱ価格が上がると、俺たち正しいってこうなんかすごいどやったりしてるんですけど、僕は本来はそこではない。もちろん価格が上がって嬉しいのはみんな一緒ですけど、なんかそれってでも今までの資本主義とかの問題はむしろ拡大させてるような方向に行ってるんで、僕はそれはちょっとなと思うんですけど、あんまりこれが伝わらないっていう、この価格が上がったから俺が正義だって言われておしまいっていう、もうそういう話、ね、これ論破ですかね。で、そうなんか、うんって言って。そのこう世界観だとそうなんですけど、クリプトの技術的に言うと、まあこう、例えばそういう制約を設ける、まあ、それは完全なディセントライズは無理なんですけど、例えばなんかこう、それはなんか、KYC みたいなのでタグ付けしないとどうにもならないとかあると思うんですけど、例えばそういう制限をつけるっていうのは一つの制限を、こうお金みたいな自由なもの、自由なものというか成長するものに頼らない、成長するものに頼るとそれは絶対うまくいかないので頼らないで、それを使って柔軟に投票っていうのも正しいか分かんないですけど、解決正しいか分かんないですけど、まあ、何かルール決め、柔軟なルール決めをする、ルール決めをするのと、あとはまあお金みたいなものに価値がこう移転できないです。つまりその環境を守るんだったら、その環境を守るって枠組みの中に価値がこう常に滞留する、とどまるようにするっていう技術として使うっていうのは一つ解決策なのかなという気はします。ちょっと最後もう一個だけ軽く追加なんですけど、それで言うと多分非常におっしゃってることと相性がいいコンセプトが、海外でまあ一昔前にちょっと流行って今も存在するんですけど、予測市場とかって言われるものをに期待している人もまあいますね。まあ、これは簡単に言うと将来の事象に対して、まあ、家計みたいな設問を作って、それに対して例えばこの企業の何とかは何とかの価値、例えばまあ測りづらい価値はいくらなのかみたいなとか、もしくは〇〇までにこれが起きる確率は何なのかみたいなのを、まあギャンブルさせることで、市場に価格を、まあ、適正な価格を決定させる。で、かつ、それが、まあ、匿名な形で参加できるようにすることで、情報の非対称性とかも、まあ、解決が軽減できるみたいな発想のものはあって、そういうものは今後出てくると思いますし、もしかしたら今みたいな話に使える部分はあるのかもしれないなとは思いました。うん、そのパーミッションレスな予測市場があれば、インサイダーでも、まあ、ある意味トレードできちゃうわけじゃないですか、自分の、利益のために。そうなった時にもしかしたら多少何かに使われる、ただそれってきっと問題も出てくるんだろうなとか、まあ、潰されるようなことも出てくるんだろうなっていうところはありますね。そういうのに取り組んでる人たちもいます。ありがとうございます。ちょっとこのあたりって結構いろいろ考えながらも、実はもうアメリカ東海岸では2年ぐらい前からこのあたりってかなり議論になっていて、でビジネス書のベストセラーでも、まあ、要は資本主義をもう一回考え直そうみたいな、そういう本がすごく多くなってきて、まさしく何でもカフェ万能主義ってさっきいい言葉だなと思って、まさしくカフェ万能主義に対する反省みたいなところを踏まえた資本主義って何と、やっぱり資本主義っていう軸を外してしまうとインセンティブがうまく作れないので、いわゆるソビエト連邦の失敗と同じになっちゃうよねっていうのはやっぱり西側の議論なのでベースにはあるんですけど、差は去りながら、まさしく貨幣万能主義的なで、環境に対しても、まあ、基本的には、外部不経済という言葉で、まあ、公害の垂れ流しというものは、カウントできないんであればすると、カウントできないというゲームのルールで勝つことを考えなさいというような話が今まででしたと。でそれは良くないよねって話は出てきてるんですけど、じゃあ何がいいのかっていう話で、今までっていうのは公用って言葉を経済ではよく使ってましたと。公用っていうのは、結果としてどれだけ消費したことから得られる満足感みたいな感じで考えると、公用っていうのは、まあ、言ってみればもうお腹いっぱいになった時にご飯もういらないよねっていうので、だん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 消費と、満足の関係っていうのは、サチュレーションが起こりますよねっていう構造になっていたんだけども、それで実は、貨幣価値と満足っていうのの関係をうまく
表現し、そこからリスクプレミアムって概念も演繹できるようになってたんですけども、最近になるとその高揚の代わりにハピネスって言葉入れましょうみたいな経済学者増えてきてるんだけど、ハピネスって何と、消費とハピネスの関係って何と、じゃあ経済活動とハピネスの関係って何みたいな話が全然解決されなくて、結果として哲学的な話になって終わってしまう、うん、で重要だと思うんですよ。倫理を作る上で哲学的な話をちゃんとするっていうのはとても大切で、私の周りにも哲学者たくさんいますけども、それはそれで重要であると。で差は去りながら、ソリューションが欲しいんですと。で20年後にこのままいったらかなり大変なことが起こるとなんとなくみんな分かってると。だけど今俺は美味しいウイスキー飲みてえし、美味しいワインとまずいワインだったら美味しいワインだから嬉しいみたいな、やっぱり誰でもそうなわけ でそのところと、まあ、うまく接点を見つけるツールとして、この本当に時間の概念がかなり新しく作り変えることができる、ファイナンスのツールなので、なんかいいことができればなと思ってて、私はだから3種類の通貨を一定量ずつ持たないと物が買えない経済とかですね、要は赤い通貨、青い通貨、黄色い通貨があってと、でそれぞれ出てくるまさしく NFT 的な黄色い通貨があってとか、で普通の今までと同じような赤い通貨があってと、だから牛丼食うためには赤い通貨がいくらあっても食えなくて、ちょっとだけ黄色い通貨がないと食えないみたいな世界観、要は、貨幣のまあ多次元化っていうんですかね、こういうのを考えてみたりもいろいろしたんですけど、結果としてやっぱり最後の黄色い通貨みたいな NFT みたいなものがどうやって交換できるの、流通できるの、インセンティブ構造どう作れるのみたいな話、このあたりに来ると結構行き詰まることがあってですね、で今悩んでますということと、まあ皆様のような、カッティングエッジの方々が知恵をぜひ、出していただいてですね、将来にいいツールを残していただければなというのを期待しています。それと関わるところもあるのかもしれないですけど、僕がライトニングネットワークを、まあ、今メインにいろいろやってて、まあ、それってマイクロペイメントみたいなすごい小さい金額も送れるっていう、まあ、もので、例えばでも 0.1 円分をもらうから何とかしてって言われても、まあ、冷静に考えるとそれってほとんどもうなんかその質問を聞いてる時間の方が無駄みたいな話じゃないですか、冷静に考えると。ただそれを使ってゲームみたいなのを出してってまして、ライトニングクラッシュって、まあ、別にそれ自体は大したものじゃないんですけど、それのリワードが例えば1レベルクリアするたびに例えば10サトシもらえますとか、まあ、円単位で言うともう本当分からないくらいですよ、 0.00 とか。それでやる人結構いるんですよ。で誰がやってるかっていうと、ブラジルとか、まあ、中南米の人でプレイヤー結構多くてやってる人がいて、だからまあ貨幣市場主義というか万能というか、その何でも使えるって言いつつも、通常冷静に考えたらこんなちっちゃい金額もらってもどうしようもない人でも、こうリアルタイム性となんかこうインターネット上のフリクションが低いお金をなんか手数料とか変なものを取られないで直接もらえてるっていう感覚、なんかこれがなんか一つのこうアクションをこう起こしているようなところもあると思っていて、なんかそれは一つのツールセットとして今後使えるのかもしれないなっていうのが自分の中でちょっとありますね。まあ、人間の行動をどう、特定の行動をどう奨励するのかとか、単純に金額だけの問題ではなくて、スピードだったりとか、まあ、フリクションがそこにあるかとか、中に入ってくる人がいるのかとか、まあ、なんかそういうところでも結構変わってくるところあるのかなと思っていて、ライトニングみたいなものってもしかしたら何かしら そっち系のもうちょっと大きな話にも関わってくるところあるのかなっていうのは思いますね。うん、最近の個人的な感覚として、いやライトニング大変期待しているので、またそこのあたりも教えていただき、はい、いやライトニングとあとはルーティングについてぜひね今度議論したいですね。むちゃくちゃマニアックで面白いんですよ。むしろ教えてほしいです。これルールを説明するので、このルール上でどう勝つのかっていうのを自分に教えてほしいです。ルーティング、ちょっと話題全然動いちゃうんですけど、ライトニングって結局ルーティングにコストがかかるので、ルートの作り方によって貨幣価値が変わる、はいはい、ギリギリとやると、うん、これって今までの貨幣の概念じゃないんですよね。貨幣の概念ってルーティングで関わらず貨幣価値が定まるっていうのが貨幣の概念だったので、ライトニングだけはルーティングがあると貨幣の価値が変わる。もちろん今までも流動性とか考えると取引手数料という意味でルーティングにコストはかかってたんですけども、ライトニングはそれがピュアの形で出てくるので、結構純粋に理論経済学者が興味を持つと思いますね、私は。いやめちゃくちゃ面白いです本当に。なんかその
隣のノードってみんなにチャンネル貼ってきてもらいたいので宣伝するんですよ。自分のノードに貼ってきてくださいチャンネルって言って、要は お友達になってくださいと、つながってきてくれると自分を通して流れるトランサクションも増えるんで、でも同時に隣につながってるノードだとこうある意味攻撃流動性を取るみたいな攻撃が結構できて、友達でありかつ敵なんですよね隣のノードっていうのは。だからそこら辺も含めて手数料設定とか調整して敵にならないような手数料設定をしなくちゃいけないんですね、絶妙なとか、まあまあ自分たちもやりながら勉強してるところは多いんですけど、個人的には、まあ、ライトニングのペイメントのが今後普及すると社会どういうふうに変わるかみたいな話もありますけど、なんか純粋にルーティングの経済っていうのは面白いですね。これどうやればこれは最適なフィーを 取れるのかとかっていう、どこにどれくらいのリクイリティを入れるべきなのかっていうのは今我々も手探りでやってるんですけど、これは分かってる人たちはもうなんか全然儲からないんだけど楽しんでやってるって感じですね。めちゃくちゃ面白い最近も結構頑張ってますね、ルーティングハマってて、うん、面白いです。興味深いですよね、はい、その分野は本当に。またいろいろ教えてください。はい、じゃあなんかいい感じで話もまとまったような気もするので、今回はだいたいここら辺ということで、なんか最後にそれぞれ、追加で、まあ、告知でもいいんですけど、これは最後言っておきたいとか あればお願いします。内田さん生上げ両方。いや、私は、まあ、特に告知するものはないんですけども、多分インターネットで東京大学の、教職員のデータベースというところを見ると、私へのアクセス先があるので、なんか興味があることがあればいつでもコンタクトしていただければと思います。ちょっと好き放題喋ったので全然ストーリーになってないと思いますけど、いやいやいや、むちゃくちゃ面白かったです。楽しんでいただければと思いますので、今日はどうもありがとうございました。あ、ありがとうございました。生ハゲありますか、感想とか。なるけど、めちゃくちゃ面白かったです。それと、うん、これも放送始まる前に内田さんが僕の 先週 の助走を見てくださったっていうのはすごいありがとうございます。ちょっと恐縮ですね反省会も見てもらってるって、はい、助走から出てきた発言の切れ味が、はい、がですね何とも言えずもうなんかアイラ系のモルトなのにですね、なんかステイサイドの味がするというかですね、なんかよくわからない、なんだろうこれはみたいなちょっと極もの感がすごかったです、ね、まあしかも結局優勝したからねよかったですね、はい、はい。というわけで、ありがとうございました。いや、めちゃくちゃ面白かったですし、多分聞いてる人たちも今までよく分かってなかったことが理解がクリアになったところとか、まあ、最後の方かなりオープン、我々も答えないけどって感じで議論したものもありましたけど、まあ、そこも含めて楽しんでいただけたんじゃないかなと思います。まあ、個人的にはまあここ最近やったインタビュー、まあ、他にもいろいろインタビュー最近やってるんですけど、久しぶりにこうすごいこう いいめちゃくちゃいい意味で濃密な質問をできて、いろいろ勉強になったので非常に面白かったです。ありがとうございます。はい、というわけで今回はここまでにしようと思います。内田さん、ぜひ機会があればまた何か別の機会で反省会にゲスト出演、もしくは何かしらでまた連絡させていただければと思います。ぜひよろしくお願いします。ぜひ今後もよろしくお願いします。コスプレはできませんけども、いくらでもいろんなお話をさせていただければと思いますので、よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。というわけで今回はここまでです。聞いてくれた人たちありがとうございました。では